はい、皆さん、こんばんは。竹内さやかです。今日も、今日のね、英語企業オンラインサロンのライブ配信を始めていきたいと思います。このサロンはですね、英語など自分のスキルを、活かしてオンラインで活躍していこうっていうね、ものをゴールにして掲げて活動しているグループになります。で、英語以外でもね、自分のスキルを活かして、どんどんね、オンラインを活かして、オンラインを使って、飛躍していきましょうっていうね、そんなゴールを掲げてみんなで活動しております。はい。あ、とうこさん、みつよさん、ありがとうございます。はい、いちおさん、なつきさん、ともみさん、こんばんは。はい、ありがとうございます。でね、このグループが実は、今月かな、5月に入って1000人を突破したということでですね、1000人突破ライブということで、5月17日から5月の21日まで配信をしていました。はい。でですね、実は、それが昨日まではね、私自身のこう添削っていう形でさせていただいてたんですけれども、今日は最終日ということで、豪華ゲストをお呼びして、それをやっていくっていうね、企画を、行っております。で、ちょっと待ってくださいね。その豪華ゲストというのが、原田翔太さん。はい。をお呼びして、ね、個人起業家が必ず持ってる活躍できる個人起業家さんが必ず持っているセルフプロデュース力というテーマで配信していきます。はい。あ、いっこさんもこんばんは。ありがとうございます。あゆりさんもありがとうございます。なぎくんもこんばんは。ね、私も楽しみにしてました。あ、まさかさん。絶対領域読書中です。いや、まさに、本当にね。はい。映画、はい、そうなんですよ。ね、1000人突破、いつもありがとうございます。ということで、原田さんがちょっと登場するまで、少し時間が あるので、ちょっと今ね、準備をしていただいていますので、少しだけお待ちいただきたいんですけれども、あみちおさんもありがとうございます。はい。で、今日、あれ、待ってくださいね。今日皆さんにどんな内容を原田さんからね、お聞きいただけるか、どんなテーマでトークしていくかってところを、ちょっとね、最初に原田さんが、来られるまでお話ししたいと思います。で、もともとですね、私自身が、原田さんとどういうふうなに出会ったかっていうところなんですけれども、私が原田さんと本当に直接お会いしたのがちょうど1年3ヶ月前か、2月、去年の2月ぐらいだったんですね。で、そこで原田さんのこう講座を初めて受講させていただいて、スーパーオンラインビジネスプロデューサー、SOBP って略なんですけれども、原田さんと長倉さんがお二人でやってる講座です。うん、そこに、私自身が参加させていただいて、その後、原田さんと長倉さんが、これも、やってる出版塾ですね。TAC という出版塾に参加させていただいて、そこで、そう、お会いしたんですよ。そうなんですよ。そうなんですよ。入江さん。入江さんともね、その出版塾でお会いしたんですけど、そう、1年前だから、まだね、原田さん歴がすごく 短いんですけれども、あ、越智さん、こんばんは。越智さんはね、なんかね、大学の時の、ね、同級生、同じ時期にね、キャンパスにいらっしゃったってことでも、ね、すごい深いお付き合いを されてると思うんですけど、そうなんですよ。前からそうなんです。千代さんありがとう。SOBP ね、そう。なので、本当にそこで出会って、この去年の2月から、今まで、約1年間講座を受講させていただいて、そこで本当に原田さんと、まあ、もちろん長倉さんもなんですけれども、から、学ばせていただいたことで、自分のこうもちろんビジネスもなんですけれども、こう人生というか、こう日々の生活も本当に変わったんですよね。で、それが、そのなんでこんなに変わったのかなっていうのを見返していたときに、やっぱりこの今日のテーマのセルフプロデュース力、ここの部分を原田さんにすっごく鍛えていただいたなって思ったんですね。なので、今日はそこのね、おテーマに原田さんにこうお話しいただきたいなって思って、ずっとこのグループに来ていただきたいなって思ってたんですね。うん。で、その時に原田さんがね、こう、そういうライブをね、こうやるよっていうチャンスをいただい、ね、募集されてて、それに、乗っかった形になってるんですけれども、はい。なので、今日はね、そんな形でライブをすることになりました。はい。あ、ひろこさんもね、ありがとうございます。そうなんです。かなさんもこんばんは。はい。おちさん。いや、おちさんはまさにね、そうだと思うんですけれども、そうなんです。本当に1年間、濃い学びをさせていただきました。うん、そこのね、お話をね、したいなって思って、てます。はい。あきさんもこんばんは。あ、ゆかさんもありがとうございます。はい。で、そこでね、私自身が、こう、特に原田さん、長倉さん、まあ、原田さんからね、学ばせていただいたなっていう、
ことある言葉があってですね。で、これをきっかけにやっぱり原田さんからすごく学びたいなって思った言葉があって、私がすごく原田さんの言葉の中で大好きなものなんですけれども、それがこれです。多分ね、原田さんから学んだことある方、この言葉聞いたことある方、いらっしゃると思うんですけれども、異世界と握手をしようっていう言葉。うん。この言葉を、おそらく原田さんがこのオンライン SOBP ですね。これです、これです。スーパープロデューサー養成講座。うん。今ちょうど8期の募集をされていて、私は7期に入ったんですけれども、うん、そこの、募集が何かの最初のね、動画かなで、おっしゃってたんですよ。で、そう、原さんありがとうございます。そうそう、今日のメルマガでも書いたんですけれども、そう、異世界と握手、おちさんもね、先日原田さんのライブをされてて、そこでおちさんの好きな言葉語録で出てき、ね、来てたんですけれども、この異世界と握手っていう言葉が、こう、まさに自分に今必要なものだって思ったんですよね。で、今日、皆さんこの本を読まれているでしょうか。あ、ちいろさん、ありがとうございます。あ、そうなんですね。いや、本当にめちゃくちゃ良かったです。そう。ね、8期ちょうど今募集されてるんですけれども、この本にも、書かれているんですけれども、ね、そうそうそう、まさこさん今愛読中の異世界と握手、絶対領域の本にも出てきてるんですけれども、この中で、結局こう異世界と握手を、こう、しないと、なんだろうな、こう日々私たちってこう特にオンライン化、コロナでオンライン化され、なった時に、自分の本当に興味があるところとしかつながらなくなったよねっていう、うん、ことが書かれていて、例えばこうネットで検索してもすぐ自分のよくいいねする投稿が出てきたり、よく自分が前検索したものが出てきたりとか、うん、そういうふうになっていったから、こう自分の視野がやっぱり狭まったよねっていうことが書かれてて、で私もこの原田さんの講座を受ける前か頃に、なんかこう、なんていうかね、頭打ち感っていうのを感じていて、こう日々のこうビジネスもなんとなく軌道に乗り出しているし、こうなんかこう、慣れてきた。けれども、このまま行ったら、なんか頭打ち感があるな、みたいな、なんかこう、これ以上成長でどうしていったらいいのかな、みたいなところがあったんですよね。で、その時に、この異世界と握手って言葉を聞いて、あ、まさに、すっごい、そのオンラインのビジネス業界っていう形で、そう、視野が狭まってたなっていうのを感じて、でまさにこの異世界と握手。ね。あみぜさんもありがとうございます。そう大好きな言葉。そうなんです。まあ、これしていかないといけないよって原田さんに言われて、まあ、講座でもね、本当にこれを教えていただいたんですけれども、そこで、あ、自分がもっとここが足りなかったなって思って、もっとより、まあ、いろんな自分の視野を広げたいし、まさにこう自分の異業種の方ともつながりたいし、でまさにね、原田さんとか長倉さんってもう全然こう、今までね、なんだろうな、一緒にこう、遠い存在だった。そういう方ともこうつながって学びたいなっていうのを思ったのが本当にちょうど1年前の2月だったんですね。だから原田さんの言葉で本当に好きな言葉、この言葉ですごく自分の、あ、なんか今足りなかったのってここだなって気づいて一歩踏み出せた言葉だったんですよね。だからね、こう、今日のそのライブを聞いてくださる中で、おそらく原田さんからいろんなね、お話を聞いていきたいと思ってるんですけれども、うん、なんかそこで、こう、今までと違う視点だったり、そういうのをこうちょっと居心地悪かったり、ね、感じたりね、なんかこう自分とは関係ないなみたいなことを感じた時こそすごくチャンスだし、そういう原田さんの話とかをぜひキャッチして、このメッセージで自分のこうどういうところに活かせるかなみたいな視点で、自分の今の現状を切り開くっていうような目線で聞いていただけたら、より学びが深まるんじゃないかなっていうふうに思います。私も本当に1年前そういう状況だったので、はい。ですね、ゆうこさん、大人の大学で、あ、そうなんですね。どうぞ、大人の大学、あ、異世界と握手、そうなんです、異世界と握手、あ、そう、あみさん、そう、あみさんもね、今日も後で写真をお見せしたいんですけれども、原田さんに私自身も、いつだったかな、ちょうど半年前にプロフィール写真を撮っていただいて、その時のファッション、うん、のプロデュース、ブランディングのプロデュースをしていただきました。ありがとうございました。はい、ですね。はい、よしこさんもありがとうございます。そう、視野が狭まるの。そうそう、アルゴリズムの罠なんですよね。そうなんです。うん。そう、うまくいってる時こそそうなんですよ。なんかそこで、やっぱりこう、うまくいってることを続けてると、それって変わっていかないので、本当にそこでガラッとこう、学びを変えて、前の自分だったらいかないだろうな、みたいな、お二人の講座に行ったってことが本当にすごいきっかけでした。ね、いっこさんもそう、SOBP 一緒に学ばせていただいてて、ね、本当に異世界でしたよね。そう。
私も来る場所間違ったって最初思いました。なんかみんな、すごい人ばっかりだし、自分が今まで周りにいた人と全然違うから、そう、ね、そう、あ、愛子さん、愛子さん、あ、たかこさんもありがとうございます。異世界と握手、そうなんで、異世界と握手っていうのをね、原田さんに教わって、はい、たかしさんもありがとうございます。はい、原田さんはいつ来るんだろう、いつ来ていただけるかなって今、思いながら話してるんですけれども、はい。そう、考え方が異次元。そうなんです。はい。っていうところですね。そうなんですよ。ちょうどね、原田さんのそのセミナーとか、そのランニングページだったかなって思うんですけれども。っていうのね。はい。あ、ケイさんもありがとうございます。そうなんです。はい。異世界。そう。っていうところでですね。で、原田さんが 来ていただける前にですね、ちょっと原田さんって何者なんだっていうところのお話を、先にしたいと思うんですけれども、今回も私が原田さんにね、ゲストに来ていただくんだって、こう言ったときに、原田さんのこと、よく知ってる方はね、見に行くよっていうね、いうような、コメントとかをいただいたんですけれども、原田さんの講座とかをまだ受けられたことがなかったり、する方って、よく原田さんがもうすごい人だっていうのは分かってるけど、結局どういう人なのかなっていうのがよく分からないっていう、方も結構いらっしゃったんですね。そう。そう、原田さんが そうなんです。今、準備中でございます。はい。で、原田さんって何者なのっていうところで、ちょっと私まとめました。はい。原田さんって何者なのっていうところで、簡単に言うとプロフィールをね、書かせていただいたんですけれども、まず、学生時代に起業されました。で、19とか、19歳の時かな、に起業されて、まさに今私たちがやってる、ノマドフリーランス、オンラインでビジネスをやってフリーランスをするっていうものの、本当に先駆け、もう原田さんからスタートしたって言っても過言じゃないっていうような、存在の方なんですね。で、その後、医療系の教育とか、リーダー人材育成とか、コンサルティング会社っていうのを5社経営されています。はい。あとね、ご自身もコンサルタントとして5万人以上にアドバイス、1000億円以上の売上貢献ということで、この数値はこの絶対領域、昨年出された絶対領域の本に書かれていた数値なので、もっと、増えてると思いますけれども、で、あと、サンマーク出版さんね、弓の出版会社さんだったり、大手アパレル会社の顧問もされていて、で、SMBC のコンサルティングの講師だったり、オールアバウトってご存知ですか、皆さん。ね、私、このコラムすっごい好きで、昔特にね、めちゃくちゃ読んでたんですけれども、そのコラムニストとして、史上最年少でオールアバウトのコラムニストになられたっていうところ。ね、っていうのは、ビジネス面、マーケティングビジネスっていうところで、本当にもう第一線でずっと、今、さださん、確か39の年かな。なので、本当に約20、ちょうど今年で、19年、20年間、この業界で活躍され続けてるってすごいなっていう、ね、やっぱりだんだん辞めていく方も多い、この業界でずっと活躍され続けてるってところが、本当にもうまさに、本当にすごいなっていうところと同時にですね、ただ原田さんってこのビジネスとか、経営者としての、原田さんだけじゃなくて、アーティストとして、もう本当に、すごいというか、もう、突き抜けてるんですけれども、ね、メジャーデビューを果たして、ね、Amazon の音楽総合ランキング1位。で、22歳で作家になって、主な著、あの、あ、ごめんなさい、著書ですね、これ。ありえないマーケティング、不純な動機で始めよう。ね、あ、ごめんなさい、これ2つありました、失礼しました。出会いの教科書とかね。で、この絶対領域も、これ昨年、ね、出版されました。はい。で、あとは、津軽三味線の奏者としてもね、資格を持っていらっしゃるということで、はい。名取ですね。っていうのがすごい資格だそうで、もうトップの資格だそうで、そこのね、お話も聞きたいなっていうところで、原田さんが来ていただきましたので、お呼びしたいと思います。ちょっと待ってよ。これ、一旦。はい。では、原田さんにお越しいただきたいと思います。原田さん。こんにちこんは。にちは。なんか音声とか大丈夫そうですか？あ、大丈夫です。音聞こえる？聞こえます。はいはい、よかったよかった。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。
はい、花さん、こんばんすいまはとせん、いうことで。原田がいない不在の間、前座的にこういろいろ多分喋っていただいてた感じですよね。はい、そうです。私と原田さんので出会いと、あとプロフィールをの途中でした、今。ありがとうございます。皆さん、こんにちは。原田さん、はい、こんにちは。はい、皆さんからすごい楽しみにしてましたって、すごいこう、ね、声をいただいております。まさこさん、千尋これささんインも。スタはやんなくていいの？あ、インスタもお願いします。なんか同時配信って難しいよね、これ。音大丈夫かそうな？なんで、もなんかしいヒつアリングもしたらちょっと、そうなんです両よ。方をイヤホン突っ込んでないと無理だよ。iPhone にもイヤホン突っ込んで音ミュートにして、こっちはパソコンの方はこっちでやんないと音変わるから、ハウってんだよとク私オもリ今、ティ下がるからさ、なんか見てくれるそう人でにす申し訳ないね。から、もし環境ないんだったらやめましょはい。う。あれば、できるんだったらやりましょう。できます。できます。はい。お、佐藤みっちゃん、原田さんだって、こんにちは。久しぶり、元気かな。なんかね、佐藤さん、リベロの佐藤とかわけわかんないハンドルネームで。なんだよ、サッカーかよ、みたいな。一応さんはね、私がその受けた SOB、スーパー、SOBP、オンラインプロデューサー養成講座で一緒させていただいた方です。あ、いけました。はい。あ、いけたかな。はい、今、つながりました。OK。それってさ、今さ、パソコンの方ってスピーカーから音出ちゃってる？出てます。で、インスタの方をイヤホンでつなぎました。スピーカーから音出てたら、携帯で音拾っちゃうから、インスタの方ハウるよ。あ、じゃあパソコンにしないといけないのか。パソコンの方は、このイヤホンで音聞いて、携帯の方もこうやってイヤホン挿して、両方イヤホン挿さないとダメ。音が外に漏れてあ、るな環るほ境だど。と、同時並行無理。なるほど。ごめんなさい。じゃあ、Facebook でお願いします。なのよ。Facebook でお願いします。すいません。あれ、音聞こえなくなっちゃった。あ、じゃあ、インスタ私の方だけで流しておきます。原田そうさんしのまし声がょ入るので。う。OK。お願いします。はい。は僕い、とすいリまベせロん。お佐待た藤。せしました。よろしくお願いあ、ありしがまとす。うございリます。原ベ田さロんのの佐藤。今日の上着がすごい素敵です。黄色いや。上着？これ？それ。最近黄色が多いですよね、なんかね。こあ、そうれ、あなんれです。で何かす。カマラーークがあジェイるんでコすブか？ス。かっこいい。テーマがあるんですか？カラーの。ないないない、もうこれでもう10年ぐらいずっと着てる、実は。あ、そうなんですか。お似合いです。いや、なんかテーマないんだけど、いつも白黒しか着ないじゃん、知ってると思うけど。で、なんかね、ライブ配信やるとき、いつも白黒の人ってなると、ちょっとあれかなと思って、なんか最近黄色い人をやってます。っていうだけ。あんま意味がないっていう。お似合いです。で、なんか葬式みたはいになっちゃうのもどうかなと思って。い。原田さん、すっきりされましたね。痩せられました？ダイエットしてますね、今ね。ああ。あ、でも体重は実を言うと1キロも変わってないんですよ。だからこれが体重マジックだよねと思う。いや、筋トレされてますもんね。筋トレしても、今でもね、体重計乗ると92キロあります。だから結構重いんですよ、体重は。見た目となんかこう、あんまり連動しない型なんですよね。そうなんですね。そうなんですよあ、ね。ハニワさんも、プロデューサー養成講座のメンバーが続々と来てくださってます。はいはいはい。入江さんもありがとうございます。すごいオーラですね、ということで。オーラないですよ。ただのおじさんです。すみません。ありがたい、ありがたい。皆さん、こんばんは。ありがとう。パワフルエリコちゃんから話を伺ってますということで。まあね、龍華さんですか。ありがとうございまゆうかす。さん、はい、ありがとうございます。あゆみこさんもありがとうございます。やっぱ白黒のイメージしかないみたいだね。でもなんかね、本当に武市に、本当ありがとう。事前からすごく熱心に告知してくれてて、多くの人も。武市組はね、基本的に熱いね。見てて思うけど、インスタとかでもさ、タグ付けされましたって来るじゃないですか、通知が。武市組の人々がガガガガガって来て、これ全部、本当はストーリーでシェアしたかったんだけど、あんまり同じものだけさ、やってもちょっと、あれじゃない。なんで、一部しかできなかったんだけど、全部見てて、やっぱ武市組の熱苦しさはすごいものがあったね。そこは原田さんに学ばせていただきました。熱気だよね、武熱市気組は、や本当に。ございます。本当にみんな、もうみんな本当に今日楽しみにしてたっていう声たくさんあったので、もう私も本当にありがりとうがございます。とう。いや、とんでもない。
僕も楽しみにしてました、竹内さん。なんか今日があれでしょ、このグループの中のキャンペーンかなんかの最終日っていうことですよね。そうなんです、原さん。実はちょうど1000人を突破してですね、5月の上旬に。よく頑張った。そうなんです。ありがとうございます。で、その時に、ちなみにこれさ、これさ、SOBP に参加した時って、この Facebook グループあったんですか？なかったです。おお、じゃあちょうど1年前はまだやってなかったんだね、これね。あ、うん、なかったですね。3月、うんうん、か4月、3月の中旬過ぎぐらいからだったので。ついこの間？うん。あ、この、1年前の3月、SOBP2 月ぐらいからスタートしましたよね。そうだね、そうだね。すごいじゃないですか、1000人。おめでとうございます。そうです、そういうのなかったですね。ね。うん。いやで、そこから、その花田さんの、この異世界と握手しようの一言で私は講座に入ったんだっていう話をしてました。なんかそこでこう自分のビジネスも全てこうなんか頭打ち感だったり、このままでいいのかなっていうのもやもやがずっとあって、花田さんのこの、これですね、スーパー、プロデューサー養成講座、今はね、8期を募集されてて、7期に私は入ったんですけど、そこのこうランニングページが動画で原田さんがおっしゃってて、あ、なんか必要なのこれだなっていうので、入ったっていうのがきっかけです。で、まあ、そこの、まあ、でお話をしてってですね、原田さんがどういう方かっていう、このプロフィールをご紹介してたんですけれども、この、まあ、経営者だけじゃなく、このアーティストっていうところ、でも、まあ、飛び抜けている、突き抜けられている。で、私、最近知ったんですけど、この津軽三味線のこの名取ですよね。うん、これって、その小山流の名取って結構、その本当にトップレベルだってことを知ったんですけれども。そうですね。ね、あのね、まあ、そもそも小山流なん、小山流って小山流ですけど、別に全然そこは。小山流っていう流派がですね、うん、津軽三味線なんだけど、津軽三味線の流派の中で日本で一番大きなグループなんですね。流派として人数が一番多いんだけど、名取っていうのはね、伝統芸能って全部そうなんですけど、名取があって師範があって大師範っていうで家元っていう感じで、名取からいわゆるプロって言われる世界なんですね、基本的に。まあ、これ日舞でもそうだし、剣舞とか詩吟でもそうなんですけど、で名取って何かっていうと、名前を取るって書くじゃないですか。これって要するに小山の姓を名乗っていいっていう認可をもらってるってことなんです。だから実は原田翔太なんですけど、あの小山の家の名前持ってて、あの三味線奏者としては実は小山千空っていう名前なんですよ。そうなんですね。だから実はだから小山の人間として、あの三味線弾くときは小山千空さんっていうふうに言われてます。まあ千空先生とかね、って感じで、名取はそうやってその流派の名前を名乗ることができるんですよね。で師範になると弟子を取って、今度は名取を産むことができるんですよ。子を産むことができるんで、僕はその下の資格なので、だから一番上じゃ全然ないんです、本当に小山一派の一番末弟みたいな感じで、ギリギリプロみたいな感じ。いやで三味線の世界と、ちょっと余談になっちゃうんだけど、面白いんでみんなにも知っててもらいたいんだけど、師範の下の名前を一字もらって自分の名前の一番前につけるのね。俺の場合は千空って山に空って書くんですけど、小山、俺の師匠が小山高山っていうのね、高賢の高に山って書くんだけど、高山先生の弟子なので山から始めた名前で後ろになんかつけるの。で俺が仮に弟子を取ったら千空だから空なんとかっていう人が生まれるの。だから名前見るとどの先生から生まれた弟子なのかがトラッキングシステムみたいになってて分かるっていうのが伝統芸能の面白いところなんですよ、実は。面白い。なんかあのクラブハウスみたいですね。本当？あ、そうね。誰からの紹介でみたいな、ね。そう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 。だから逃げれないことになってて、あとはその出元がはっきりしてるっていうことで、やっぱいわゆる狭い世界なわけですよ、伝統芸能って。すごい人間関係も狭いし、そういうふうに。なんていうのかな、まあ、封建的な仕組みでできているので、っていうのはまあありますよね。っていう感じです。で、まあいいや、はい。なんか聞きたいことあったら今日何でも話すんで何でも聞いてください。いや、いいですか、その三味線始めたきっかけって何だったんですか？ですね、メジャーデビューしたのが2013年の、
6月の29日だったと思うんですけども、うん、ビクターエンターテインメントとからデビューしたんですよ、うん、でメジャーデビューっていわゆるポップスとかロックの世界、うん、ポピュラー音楽の世界でデビューしたんですけど、うんうんうん、その時にですね、ふと気づいたんですよ。なんか、ロックって要するに洋楽じゃないですか。アメリカから来た音楽なんで。うん。ですけど、俺日本人として何にも日本のその伝承されてきた、いわゆる科学の流れみたいなものの世界観を知らんし分からんなと思ったのね。で、その時に、実はその母方の祖母が日舞、剣舞、詩吟の大師範だったんですよ。あの東京なんですけども大きな稽古場を持ってて30人ぐらい入るのとかあって、で歴代お弟子さんが何百人っていうような結構大きな有名な先生だったんですね。で僕はその孫なんですけども、おばあちゃんには全然ちゃんと習わなかったのよ。に、まあ、日舞なんて男はやんないけど剣舞とか詩吟とかやんないできたのね。その歌付けする伴奏の歌やるのとかもあるんだけど、なんかそういうこと考えた時に、でおばあちゃん死んじゃって、なんかでも俺はそのいわゆるポップスの世界でプロになって、うん、でもなんか片手落ち感をすごい感じてたのよ。だから一つの世界で一個成り立ったから、今度は自分がその欠けてたなと思った日本民族として伝承されてきた民謡の世界だよね。だから津軽民謡の伴奏が津軽三味線なんで、っていうのも自分の表現のこうツールの一個にしたいなと思って、デビューした月に自分の意思で、先生見つけてきて師匠に弟子入りしたって感じでした。うん、そうなんですね。なんかその民族の中に流れてるビート感覚だったりとか音階の感覚だったりとかってやっぱあるじゃないですか。っていうものを自分のまあ芸の位置にしたいっていうのはもちろんありましたし、そこの中にこう日本民族としてのアイデンティティみたいなものを見定める一個のきっかけになるかなっていうのは正直あったよね。なんか例えばアメリカだったらブルースとかジャズとかっていうのは黒人音楽がルーツにあるじゃないですか。で、あれっていわゆるその奴隷制度の中で生まれてきたそう悲痛な叫びみたいなものがブルースになっていったり、ジャズっていうのはもともとフィネラルだよね。だから黒人のお葬式の時にパレードでどんちゃんどんちゃんやるのがジャズの源流だったりする、ね、そういうふうにすごくこう文化的なものとして継承されてきた側面ってあって、でも面白いのはですね、それがこう白人のロックの世界に混ざっていくときに、まあエリック・クラプトンとか出てきたりとかねしていくんだけど、ロックっていわゆるペンタトニックスケールっていうのが、スケールって音階ね、スケールペンタトニックスケールっていうのがあって、いわゆる12音階でドレミファソラシドっていうのがあるじゃないですか。まああとそれの半音階があって、ペンタトニック、ペンタゴンのペンタなんですよ。五角形ね、五って意味のペンタって。ロックってペンタトニックスケールっていうのを基本的に使うのね。で、これはヨナ抜きって言って4度の音と7度の音がないです。だからファとシの音がないんですよ。ドレミ、ファが抜けて、ソ、ラ、シが抜けて、ドなんですよ。この5音階が実はロックの音階なのね。で、すごく面白いのは、三味線の世界も実はペンタトニックスケールでできてるんですよ。だから、ただ民族音楽ってね、結構この5音階しかない音楽って多くて、同じ5音階、ヨナ抜きの音で、4度と7度の音がない音階を使ってるのに、かたや、チンドンシャン三味線になるし、かたや、ロックやブルースになるっていうのが、なかなか面白いところで。だから、その、だから沖縄のさ、琉球みたいな、三線だよね、沖縄だったら。ああいう音階も実はペンタトニックスケールでできてるんだけど、島唄的な音階と津軽三味線の、やっぱその曲の雰囲気とか持ってる世界観ってちょっと違うじゃないですか。うんうんうん、そこってやっぱ結局その地域に根ざして根付いて継承されてきたもののなんかこういびきなんだろうなと思ってて、っていうところですよね。だから自分はロックで一通りなんかそういうことをマスターした人間なので、今度はそういう日本の伝統音楽の中でそれをもう一回やりたいなみたいな、そこが一番のモチベーションでしたね。いや、まさに原田さんの今そのおっしゃってたことが異世界と握手だなって思いました。ああ、異世界と握手です。そのものですよね。いや本当に、ま、違うところを見て、自分の、ままあ、その今までやってきたことを、ま、さらにうわあの上げていく、高めていくっていうところだなって本当に思いました。うん。うん、だからね、こういう新旧融合っていうのが結局、まあ、ビジネス的な文脈で言うんだったら、イノベーションっていうことがあるじゃないですか。うん、革新を起こすね。で、個人の単位にブレイクダウンするんだったら、日常を変えたいとか人生を変えたいみたいな文脈で考えたときに同じことが言えると思ってて、例えばですけども、
津軽三味線って若い子聞かないじゃないですか、普通の子は。やっぱりお年寄りの方のイメージがあると思うんですけど、うんうん、吉田兄弟っていうあの2人組がいるんですよ。これ本当兄弟、うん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 、知ってますか？なんかクラブとか行く人だったら結構知ってると思うんですけど、津軽三味線のプロなんですよ、2人の2人組の、はい、で兄弟なんだけど、はい、いわゆるこうスタンスタンスタンって四つ打ちのハウスのクラブ音楽の中で三味線を弾くっていうスタイルを確立した人で、うん、あの人が出てきてから、いわゆるそのクラバーの中でも三味線かっけーみたいになってきて、新しいこう接触点ができたわけですよね、うんうん、で若い人でも三味線始める人とか増えてきたりしたりとか、うん、漫画でも三味線漫画が出てきてから、あの結構若い女の子とかでも三味線が増えてて、うん、っていうふうにこう新陳代謝巡らすきっかけなんですよね、異世界とのアクションっていうのは。なるほど。でそれで結構ね、 YouTube とかの世界ではアメリカ人とかでも、うん、スカイプとかズーム使って日本の三味線の先生に教えてもらいたいって人結構増えてて、うん、世界的にもね、そういう風な感じで音が巡るっていうきっかけ作りになったりするんですよ、うん、だからそういうことになっていかないといけないじゃないですか。で日本ってそういう古いものが多い国なので、なんか自分も一日本人として、あるいは若者として、次世代にこう何かバトンを渡すものを自分の中に内的に持っておきたいなっていう風に思ったので、常にこう、ね、若い時から IT の起業をして最先端最先端最先端で来たんだけども、うんうん、足元振り返った時に、じゃあ自分のこうなんていうかな、固有性っていうか、うんうん、なんか最先端のもののほとんどってアメリカから来てるものを日本的に変換したものじゃないですか。でこっち側からこうアウトバウンドしていく何かを持たないといけないなと思ったので、その武器の一個にしたかったっていうのが三味線の慣れ始めたきっかけですね。なるほど。そこ、あ、おちさん、おちさんも中国茶やってる中で必要性を感じて日本の茶道も学びましたっていうことで、本当にイノベーションですよね、これこそ。うんうんうん、うん。うん、新陳代謝。うん、有子さん、ありがとうございます。うんうん。視点を広げる、まさにここを、こう、原田さんから教えていただいたなって、今、本当に聞いてて感じました。下着、下着だ、皆さん。うん、リノベーション。そう、なのでね、実を裏話すると、その吉田兄弟に俺も衝撃を受けたのね。うん、で、かっこいいなと思ってて。うんうんうん、なので三味線なら吉田兄弟はさすがに教えるって仕事はもう もっと有名な人なんでやってなくて、うんうんうん、吉田兄弟関連で先生探したんですよ。そしたら吉田兄弟の楽曲を譜面化してる先生を見つけて、その人が自分の家から直線上の道路の直線上に宮地楽器って楽器屋さんがあって、そこの音楽教室で三味線を教えてることを突き止めて、そこに乗り込んでった、そうなんですね。え、そう、それがその習い始めたきっかけってことですか？その先生に最初、うん、その先生に習いたいと思ったんですよ。で、いろいろこう津軽民謡の有名な楽曲があるので、例えば、うん、まあ、津軽ジョンガラ節っていうのが多分一番有名なんですけども、うん、そういう津軽民謡の有名な曲で、うん、YouTube とかで叩くと、その先生のなんか動画がひたすら上がってて、うん、つまりロングテール SEO を YouTube でかけてたんですよ、その10年前から結構変な人いるなと思って、この人でも分かるんですよ、僕は はぐれものファインダーがついてるんで、あ、この人は三味線の世界の変革するはぐれ者だって気づいたのね、その番組を見て。はぐれ者出ました。うんうんうん。まだお若くていらして、僕俺の3個4個上ぐらいな、41、23ぐらいなのね。だから当時なので30いくつですよ。で変なことやってる人がいるなと思って、そうね、結構伝統の芸能の世界ってめんどくさいこと多いのね、みんな知らないかもしれないんだけど、しきたりとかその礼儀とか作法があっていろいろね。例えば俺も正直めんどくさいと思う時もあるんだけど、例えばある曲目を演奏して、それ CD にしたいっていう時に、民謡なので作者はもう死んでんだよ。しかもその作者読み人知らずみたいな曲いっぱいある世界なんだけど、この曲を演奏する名人の〇〇先生っていうのがいるんです、大体。で、うんうんうん、その人が作曲者でもないのに、その先生に曲やってもいいですかってお伺いをするっていうのが結構しきたりであって、ぶっちゃけお前作曲者でも何でもない、ないんですよ、ただの名人なんだけど、そういうのがあるの、ね、あなた先生にはご挨拶もしないで勝手に CD 出したの、やらやだみたいな世界で、もうすごい肩身狭くなっちゃうのね、とか、まあ、そういういろいろあるんだけど、あの、うんっていう世界の中でそういうことやってる人ってやっぱり異端児扱いされちゃうわけよ、その界隈からはね。俺はそういう人の味方でいるつもりだし、そういう人が好きだから、うん、もう
もう味方だよね、そっち側に行ったって感じだよね。はぐれ者センサーが、いや、ほん、めんどくさい、しきたりだし。吉田兄弟、ほんと衝撃があったよね。ちょっとイヤホン変えていいですか、これね。あ、もちろんです。これね、ノイズキャンセルきつくて、なんかすごい喋りにくいんだよ、さっきから。ちょっと待ってね。エアポーズにしたいんだけど、充電が切れててさ。わかります、それ。使いたいときにないみたいな。そう。ちょっと待ってね。うん、これで。独特、あ、著作権のやつ、ね。あ、いけそう。あ、こ、やっぱエアポーズ喋りやすいよ。あ、これ、よかったです。ゼンハイザーのね、モメンタム2っていう、すごい音いいんだけど、これね。あ、違う、こっちじゃない、こっちじゃない。ノイキャンが激しくて。かっこいい。お、音楽聴くには超いいよ、これ。へー。でもそうライブには不向きなんですね。今やったらやばかった、超喋りにくくて、さっきからもうなんか臨場感が薄い。喋りにくい、なんか三味線をありがとうございます。すっごい喋りにくいなとか思いながら喋ってたんだけど、あのやっと充電が5分間ぐらいでチャージ また切れたら変えます。はい、はい、いきなりね、なんかマニアックな三味線トークに触れてくれてありがとうって感じなんですけど、あのなかなか俺もさ喋る機会ないんで、こういうことって普段 そのセミナーとか講座でわざわざさ三味線のことそんなマニアックに言う必要もないからあんま言わないんだけど、実は結構ここから俺自身学んだこともあるし、みんなにもそういう異世界と悪臭的な文脈を考えた時に、なんかちょっと予想外じゃないですか、三味線をやってるウェブマーケターの人とかっていうのは。いや、まあそうですね、そこに触れてくれてありがとうと思ってるよ。あ、本当ですか。いや、でもそここそ お聞きしたいなって思ってて、なんかそれなんかその異世界と握手をし続けたからこそのこの原田さんのこのこれ、あ、ごめんなさい。これなのかなっていう。はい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 。うん。あの、ちょうど、原田さんのプロフィールをどう書こうかって昨日迷ってて。もう、昨日のツイッターだよね、これ。そうだ、ツイッターにまさに上げてくださってて、これをちょっと使わせてもらおうと思って。プラス、まあ、あの、いや、これ、絶対領域とか、まあ、いろいろ、あの、ちょっとピックアップしたものをまとめて、まあ、こんな形になって。ありがとうございます。で、それ、をあできたって思ってこれをどうまとめてお話しようかなって思った瞬間に原田さん のインスタを見たらですね、なんと役者デビュー映画出演が決まりましたということで、原田さんまた紹介しにくくなりましたってメッセージをしたんですけれども、あれでしょう、なんかこれ結構晴天の霹靂だったでしょ、マジかって感じじゃない、えみたいな突然ぶっ込んできたネタみたいないや、でしかもこれびっくりしたのが、その原田さんのインスタを見る直前に私このヤフーニュース見てたんですよ、うん、このこれそうヤフーニュースになってたよね、なってましたよ。で、まやさんが名字を変えたんですよね、確か。え、そう国光なんとかさんに、あの旦那さんのせいにして、あ、そうですよね、そので、あと映画、まあ、あと多分エビゾーと喧嘩しすぎてなんかちょっと名前変えようってなったんじゃない、わかんないけど確かに喧嘩してましたもんね。そういや、このニュースを見て、あ、この方映画また出るんだって思って原田さんのストーリー見たら、原田さんこれ出るのっていう。そう、そう、俺出るのそう、しかも準、何でしたっけ、準主役的な感じだね。そうだ、監督は一応準主役でっていうふうに本人が言ってくださってるので、あの、うん、一応扱いとしては準主演的な感じなんで、準主演なんです。あの、また、はいはい、ありがとうございます。いや、そう、私もこれ見たんですよ。びっくりした。そうなんですよ。これに出ますよ。あの、出ます。私出ます。いや、ちょっとごめんなさい。これね、どうしてもスライドがちっちゃいんですけれども、この緑の、ここって矢印ついてるところに原田翔太さんのお名前があるんですけれども、太字なんですよね。うん、前から4番目、うん。ちゃんと太字になってるからね。あの、たぶんこれ、主演の、その役のでかい順でなってるの、うん、これ、寺西優馬さんって人と大村さんって人が、この おじいちゃんが大村さんで、で北条さんが女優、はいはい、主演女優の人なんですけど、で次が小林麻耶さんじゃないですか、うんうん、っていう感じでこう多分ビッグネーム順に並んでんだろうなって多分推測する、うんうん、俺ここおかしく知らないんだけど仕組みは結構前のとこに置いてくれてるよね、だから太字枠の中にかなりですよねなんか急にこんなことになりまして、え、これなんでこんなことになったんですか。いや、なんかですね、実はこれもちょっと裏話なんですけど、うん、いいんですか。いいです。多分あんまり関係者見てないと思うんで裏話を少しだけする、はいはい、お願いします。あんまり言うと怒られちゃうのかな、分かんないけど、あの実はこれ映画で俺出演2作目なんですよ。実はもう撮ってるのがみんな言ってないんだけど、3月に映画のロケしてたので、ね、これ言えなかったんだけど、情報が解禁になってないんで言えないんですよ、うん、
で、すでに3月である映画を撮ってて、で、本当にちょっとだけネタバラシすると、ラーメンの映画なんですよ、それは。ラーメンといえば。ラーメンといえば原田さんでしょ。で、ちょっと受けるんだよね、その、まあ、ちょっと言えないんだな、ちょっとごめん、これ以上言うと怒られちゃうんで言えないんですけど、結構俺そのものみたいな役柄で出たので、その映画に。見たい。マジで、マジで、本当にキャスティングの天才だなと思ったんだけど、俺みたいな人のや、そのままの役で出て、監督が意外にそれ気に入ってくださったんですよ。あ、なんか原田さん結構いけるなみたいになってたと思うんだけど、あの、先日その監督がデビュー20周年だったんですね。で、パーティーに出席させていただいて、そこの席で、原田さん次回作も、あの、役お願いできませんかと。で、ちょっと前回よりもだいぶセリフ増やす感じで出てもらいたいんですけど、みたいな、打診いただいて、やらかんでって感じですよね。もう。で、次は何ですか？そうそうそう、そしたら、まあ、これで、あの、あのね、そう、これ結構仕込み多くて、プレスリリースとか打ちまくってて、で、実はね、その、ギネス記録狙いに行くらしいんですよ。なんか、この大村さんって方がもう80いくつ5とかだったかな、なんか、かなりおじいちゃんなんですけど、国内最高齢でのホラー映画の主演っていうことで、そういうすっごいニッチなんだけど、まあ、ギネス狙うのと、あと、まあ、小林麻耶さんとかキャスティングしてあったり、結構話題作れるようなところはいろいろあって、っていうところの中で、実は原田は、この映画って、まあ、見たらわかるけど、ホラー映画じゃないですか。で、なんつったらいいのかな。まあ、あんまり詳しいことは言えないんですけど、まあ、あの、ホラーなんで、お化けって、お化けとか怨霊とかいるでしょ、多分その、向こう側、敵側と人間側がいて、そうです。俺、あっち側の大ボスで出ます。もう、敵人ですか、これは。わかんない。なんか、なんで俺が敵役なのかわかんないけど、敵の、なんか、大ボスだよ。もう俺は台本は読んでんだけど、まあ、あの、その、呪われたら終わりの呪い側の、なんか、ボスみたいな感じです。なんか役として。めちゃくちゃ楽しみなんですけど。ね、だから俺もさ、わかんないんだよね。正直、どんな感じなんだろうっていうの全然わかんなくて。で俺がここでペラペラ喋ってるから監督がどっかで見つけてやっぱりこいつ出すのやめようとかってなんないか今不安でいるって感じ。あ、これ、 これ YouTube でも配信してるんですけどそれ非公開にしときましょうか。あ、いい、大丈夫大丈夫。あの、一応情報解禁ってことになってるし、ね、もうニュースに、ね、なってるんで出ることまでは多分言えると思うので、うん、あんまり ね、うん、そうですね、呪われたい。あ、まさにここでも異世界。これも異世界と握手だよ、うん、本当ですね。いや本当だよね、突然の異世界と握手ですよ。いや本当そうです。あ、貫禄ある。なるほど、貫禄あるから。いやでもね、なんか本当に、うん、いや筋トレ関係ない、ずっと筋トレは昔からやってるんで、うん、絞ってる、うん、あ、違う世界と握手。あんまりデブだとモテないじゃないですか。もうちょっと痩せてモテたいなみたいな。いやいや、原田さん十分表になると。昆布、なんだ、昆布の昆さん。あ、この大村さんね。なるほど。そうなんですね。楽しみです。23年の、年公開。そうですね。あの、6月に実は撮影の日程が組まれていて、そこで撮影するんですけど、まあ、あの、編集とかいろいろ多分あると思うのと、あと映画祭とかに出展するのは多分秋とかなんじゃないかな、映画祭とかだから。だからそういうのを経て、劇場公開が23年、来年っていうことらしいですね。そこのスケジュールは詳しいことは僕は全く把握しないですけど、まあ、基本的に来年公開だと思います。めちゃくちゃ楽しみです、これ。うん、なんかね、本当ありがたいのはさ、なんか一人の人間ができる、一生にできることを多分超えてる範囲でやらせてもらってんだなって自覚は割とあって、うん、でそこに対しては非常にありがたいなと思ってます。なんか例えばさ、こう映画出るだけでも役者の人って本当それだけ10代からやってる子たちもいるじゃないですか、ね、で この映画にもそういうオーディションとかもちろんあって、役者の人とかもエントリーしている中で、なんか俺が2段飛び3段飛びぐらいでボーンって出ちゃうみたいなです。なんか逆に言うとちょっと申し訳ないなと思う気持ちもありつつ、一生のうちにいろんな何個もの役割やらせていただいてありがとうってすごい思ってる。神様だかなんだか、あの監督だかわかんないですけど。監督に。
原田さん、今世であとやりたい役ってありますか、これ以外に。あの映画は やりたかったの、ずっとやりたかったの、俳優にはなりたかったのは本当にそれはそうで、俺10代の時実はタレント事務所に入ってたことがあるんです。そうなんですか。これもあんまり言ってないことなん、まあ言うことじゃないんであんまり言わないんですけど、普段はまあ実はそこで活動してたことがあって、ちょっと憧れたことはあったのね。すごい夢が叶ってる。うん、置いてきた夢の一つだったんで、それの中れで音楽の方に行っちゃってっていうことだったんだけど、なんか取り戻した感というか、やっと果たせるなっていうのがある。だから映画に関して書いてあるけど、映像作家としての顔も持ってるから、ショートフィルム、自分が監督側、プロデューサーとか監督やって撮ったものあるのね。あといわゆるそのアーティストのミュージックビデオとか作品、映像作品いっぱい作ってきたんだけど、撮り手側としてなんだよ。だから役者側として出たわけじゃなくて。あ、なるほど、そうですよね。だけど自分が撮りながら役者の子とかさ、キャスティングしてる子とかいるわけですよ、芸能人の子とか。うんうんうん、いいな、俺もそっち側行きたいちょっと思いながらやってたのよね。だからなんかカメラのこっち側になれるっていうのすごいドキドキしていて、嬉しいなみたいな。嬉しいな、嬉しいですね、それは。そう、なんだっけ、あとやりたいことか。あとやりたいことは、これもツイッターに書いたんですけど、あの、うん、根性でやろうと思ってるのは、大学の先生になりたい、大学で教えたいなと思っているのと、あとは政治家になり、政治の活動をやりたいなとどっかで思ってますと。で、あとは最終的には、茶飲み坊主として占い師を兼ねて、まあ、茶人占い師みたいな感じでやりたいなと思ってます。この3つかな。あの大学の先生、政治、あとは茶飲み坊主。原田さんに占ってもらいたいです。なんかもうそれが実現しそう。うん、割と今もさ、ちょっと占い師入っちゃってるじゃん。知ってる人は知ってると思うけど。いや、本当そう思いました。すでにそうだなって思いました。結構占い師入っちゃってる自分も自覚してて、であとそのさっきはおばあちゃんの話したんですけど、母方の祖父の方が実は駅舎だったんですよ。だから占い師だったのね、本当に。占い師っていう言い方あるけど、戦術鑑定士だったんですけど、あの結構古いお家で、その町でお寺さんの次に古い家だったのね、そのうちの母方の実家が。なのでその商店街があるんだけど、商店街の商工会長だったんですよ。で今もう代々なんで、今でもおじちゃんが商工会長やってるんですけど、なのでその町そのものみたいなところがあって、いろんな人がこう頼ってくるんだよね、やっぱ商工会長って言うと。その町の政治家もやっぱり票まとめるのに来るし、商店街の人お金ねって無心に来るし、でいろんな人の人生相談を受けてる中で、人の人知を超えちゃうじゃないですか。頭で考えても分かんない世界ってあるから、なんでその晩年に易を学び始めて戦術家になったのがうちのおじいちゃんだったんですね。っていうのも横目で見てたけど、俺は易は全く触れてこなかったので、人がまあいわゆるその東洋系の戦術いろいろやってたんで、おじいちゃん、なんだけど、これもやっぱりそのおじいちゃんから正しく継承しなかったなって負い目をずっと感じていたので、20代後半ぐらいからそういう世界に割と足を突っ込み始めた。しかももともとそのね、あのコンサルタントとしての師匠が神田正則さんって言って、神田先生ってあの西洋性戦術詳しいつか、あの一緒にやってるようなあの人なので、まあやっぱ影響を受けるわけですよね。だからなんか本当にね、最近年食ってきて思うのが、もう三つ子の魂100までなんだよねっていうところはすごい感じるよね。そういうふうに自分の中にネイティブですり込まれちゃってる要素って、どっかで開花するっていうか、芽を吹く瞬間ってあるなと思って、ただ俺はその占い師的な活動はそれ自体を商売にする気あまりなくて、晩年の最後に誰かこうね、俺が竹やぶの中のあの隠居した時に訪ねてきた人たちに茶を立てて話聞いてあげる、ついでになんか見てあげるぐらいでいいなと思ってて、もう絶対行きたいですそれ。ねえ、ガオイさん、私も本当に、で実はまあこれ裏話があって、コロナ中にね、俺日本に帰国した、海外住んでたんで日本に戻ってきて、ずっとその考えたんだよ、日本で東京に住むのも嫌だなと思って、で結果的には福岡に家借りて住んでたんだけど、その時に一個の選択肢になったのが京都だったのね。で京都の嵐山の山中の中の本当に 竹やぶの脇に、ですね、どんぐらいかな、500平米ぐらいの大きな日本建築家屋が出てたの、貸しに。
へえ。で、それはもうなんか湯豆腐屋だか和食屋だかの居抜きで、まあ、いわゆるそのレストランだったわけね、もともと。そこが住宅用として貸しに出てて超でかいの。キッチンとかも20畳ぐらいあって、もう業務用のガス線みたいなのが、そこにワンチャン住んでみようかなと思ったので、ね。で、隣がその画廊みたいなギャラリーみたいになってて、俺考えたのよ。面白いこと考えて、まあ、英語できるじゃないですか、多少。なので、インバウンド向けに俺、京都でガイドの、観光ガイドの資格取って、嵐山ガイドになろうかなと。で、で、そういうなんか VIP 向けの案内紹介してくれるようなところがあるんで、そこと提携しちゃって客流してもらって、超高級なインバウンド向けのスーパーガイドやろうかなみたいな思ったので。英語で嵐山をガイドしつつ、最後に自分のその、あの、連れてきて写真を、写真撮れるから、記念写真も俺が撮る。で、俺の作品をあの売る。今風に言えば NFT みたいなものにする。で、茶を、お茶をの勉強して、茶人として、俺がお茶を立ててあげて、で、三味線も弾いてあげるじゃん。すごい、全部できる。で、着付けとかもやってあげたりして、で、嵐山とかなんで、吉兆とかそういうところに、料理に、あの、アテンドに行くとかってやったら、なんか俺、なんかその、魯山人じゃないけど、その、若い風流人みたいな感じで、嵐山に変な若い兄ちゃんいるみたいなの、できんじゃねとかって一瞬考えたんだよね。すげえどうでもいい話。めちゃくちゃ面白そうですね。いや、めちゃくちゃ面白くて。いや、面白そう。うん、で、家賃も高いっちゃ高いんだけど、現実的な範囲なの、なんか3、40万ぐらいだったので、高いんだけど、まあ別に、ね、東京で事務所借りようと思ったら、こんぐらいかかるから、ワンチャンそこにまとめちゃってもありかなと思って、でもなんか夜とか一人で500平米もあるようなところで住んでたら寂しいかなとかさ、いろいろ考えちゃってるうちに埋まっちゃったみたいな感じ。コンビニもないんだろうなみたいな。うん、いや、ぜひそこであの占いをしてください。そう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 、まあね。いや、あの、私ガイドしてたんですよ、このお仕事する前に。あ、本当に？そう、あの、香川とか大阪とか高知とか行ってやってたんですけど。あ、そうなんだ。でも普通やっぱそういうのってこう、やっぱそこの例えばまあ着付けのプロとかいろんな写真のプロってやっぱいろんな方がを呼んでやるのに、それ全部一人でできちゃう人っていないから、すごいそれだけで。まさに絶対領域というかすごいですよね。そう、なんか文化の集積地みたいな人だから、うん、ワンストップで全部できる通訳ガイドなんていないじゃないですか。いない。なんかなかなか立ち悪いし、結構面白いことできんじゃないと思ったよね。いやー、それめっちゃ面白いですね。有名になりそう。なんかさ、海外行くとそういうスーパーアテンダントみたいな人いるじゃないですか。通訳兼いろいろできちゃう人みたいなの。うんうんうんで、でそういういわゆる一般ルートじゃないサービスで入るところ、うん、紹介とかしか行けないようなこうエクスクルーシブなそういうガイドっているんですよ、いろんな国に、うん、的なことをやれるなと思ったんだけど、まあやんなかったけどっていう、まあそれは老後の楽しみにとっておこうと思ってて、いや楽しみですそれ、はい、そんな日のために今から芸を磨いておこうかなと思って生きてます。花さん雇ってほしいって声もすでに来てますけど。いやいやいや。じゃあ、あの、便所掃除でもしていただいて。そこか、うん。いや、ほんと、いや、でもそこ、ほんと絶対領域ですね。本当に、これ、今の。ねえ、なんか、それはワンチャンありだなと思ったよね。なるほど。花さん、もうなんか、あの、プロフィールだけで1時間経っちゃったんですけれども。あ、うん、はいはい、いや、全然、いや、なんか、私、今回、こう、花さんの、こう、面白さ、魅力をどうこう皆さんにこう通訳というか、うんうん、これ伝えられるかなと思ったときに、さすが観光ガイドだよね、竹地。そう、だからそれをすごく思ってたときに、やっぱ花田さんのこうプロフィールをもう知ってもらうエピソードとか、それで一番がなんか伝わるのかなって思ってて。なるほど。私も花田さんのこう人生とか、この本を読んで、なんかそこで学んだことっていうのがすごく大きかったので、うん、あ、違うことなんと。うん、すごい嬉しいです。この三味線の話とか今の話も普段聞けないからすごい面白いです。うんうん、ありがとう。普段しないよね、セミナーとかじゃね。うん、これ、まあ、セミナーに高いお金払ってさ、三味線の話ずっと1時間聞かされたら結構クレーム来るから、まあ、できないよねっていう。いや、でもこういう話こそ勉強になりますよね。うんうんうん。で、まあ、そうなんで、まあ、そこからです、まあ、私がこうこの講座に入って、花田さんと初めて出会ったんですけれども、で、なんかもともとね、あの、原田さんの、なんか印象が、あの、すみません、これちょっと、あれなんですけど、ずっと前の講座の話なんですけど、
こういう印象だったから、なんか長倉さんも怖い人なのかなみたいな印象があった。なんか目つき悪いもんね、俺たちね。なんか小太りの兄ちゃんと目つきのやたら悪いおじさんみたいな感じだよね、これ。情弱フォロワー気お断りってなんで。これ一期の時だね、多分ね。本当ですか？2013年だと思います、これ。これ、そうそう、普段した、そう。で、まあ、入った時に、こう、なんか私がすごく原田さんに、はい、こう、私自分自身を変える一言を言っていただいたんですけれども、それが、この、原田さん、とにかく熱くてですね、あの、グルコンをたまにオンラインでしてくださってて、で、原田さん怖い。そう、この頃私も入れなかった。そう、結構、この時ね、長倉さんとか俺のイメージ怖かって、雰囲気悪いから来なかった人多いの知ってる。説明会来たけど入らなかった人何人もいて、なんか本当ですか？イメージって怖いだって思うよね。なんかね、この時の長倉さん怖くて近づけないみたいな人結構多かったから、女性いなかったですよ。9割5分男性でした、この時のお客さんは。はい、本当ですか？いや、本当女、今ね知ってると思うけど、女性が7割ぐらいじゃないですか、うちは。そうですよね。この時はもう、男組って感じで、気合の男組で酒飲んでるだけって感じでした。いや、もう長倉さんがもう女性が近寄れなかった。そうですね。だって長倉さん、この時俺は女とは仕事一生しねえとかつってたのに、今は女の人としか仕事してないんです、鈴木美穂さんとか。確かに、ふんわりしてきた。女性企業どうちゃうとか言ってお前さ、どの口が言うかって感じなんだけど、俺からすると。そう。いや、まあ、そこで、まあ、そんなお二人に入ったら、もうすごくあの厳しいことはちゃんと言ってくださるけど、もう本当愛にあふれてるっていうのが本当にもうぴったりな言葉なんだと思うんですけど、その原田さんが、私がこう井上先生の、プロデュースの講座の、企画をずっと見てくださってて、それを朝の2時までコンサルティング、その時のこのグルコの写真なんですけど、上の写真が。で、その時に、なんか、竹地はもっと、君はパリピだからもっと深くならなきゃって言ってくださったんですね。で、なんかそこが、確かに私もこう、ガッとやるけど、深さがない。で、そこが、なんか、ちょっと頭打ち感があったところの原因だなっていうのは、すごくそこで分かって、だからこの一言ですごく目が覚めたというか、もっとこう深くやるっていうところで、そこが原田さんがまさにされて異業種とのこう握手ってところで深めたいなっていうのをすごく思ったきっかけになりました。なんか、こういうことをやるときに気をつけてるとか、僕の意識してることなんですけども、まあ、講座にはよるんだけども、結構こういう、まあ、高額な講座の場合は短期尺でどうっていうことはもちろんなんだけども、どっちかっていうと、その刺激を与えるっていうよりも漢方薬のようにじわって効いていくようなものを手渡したいなと思ってる側面が結構ある、ね、で竹ちゃんは起業して勢いがある、短期的にはここまで伸びるだろうなって思ってある程度分かるんだけど、でも経験則的に分かるんですけど、次にここに来た時に踊り場ができちゃって打破する時になんつうか行き詰まるだろうなまで見えちゃうんですよ。そこに行くんだったら竹ちゃんの場合はガーっていう、もう勢いでいけるんだけど、次に課題になってくるのが深度が問われてくる。例えば出版決めたけども、出版なんかでも、やっぱりあの本をあんだけドバッと読めっていうことが担保材料になったでしょ、企画が通った上で。徹底的にやるみたいな。っていうような深度みたいなものがないと、次のストーリーにならないなっていうのは見えたんですね。なのでそういうこと。だから、こういうものって、ボッカンって上がるわけですよ。こういうものだとパロメーター的にパコーンっていくじゃないですか、ケミカルなものってパコーンっていってパコーンって下がって、はい、脂肪ってなんですよ、じゃなくて、じわーって効く中長期の漢方薬みたいなものの方が後になった時に手渡せるものって大きいんだろうなと思ってるのね。だからこういうセミナービジネスの因果なところなんだけど、まあ、一番良くないなと思うのはね、いわゆる甘い言葉だけで褒めて気持ちよくさせて終わりみたいなのが一番最悪なんだけど、その尺が本当に1年ぐらいの尺でしかないような短期的なアドバイスだけで売り上げを表面上上げるみたいな先生もいるんですよ、正直言うと。それもできるんだけど、だからそこじゃないよねと自分は長い間やってきてると思っていて、刺激よりもなんかこうじわっと底堅く、その人の次の物語を作れるような素材を手渡したいなっていうのをいつも思ってやってることですね。
いやもうまさに本当漢方薬をいただきました。そうなんですよ。本当にでもそういう漢方薬を手渡してくれるところって意外に少ないのかなって思うんですけれども、こうエナジードリンクを手渡すことの方が多い気がします、そういう場所の方が。なんかでもそれはそう思いますね。自分もやってて思ってそう、だからこそそうやってるっていうのがあって、やっぱその、うん、ネットで、ね、成功した若いお兄ちゃんとかお姉ちゃんって1年とか2年とか3年くらいのキャリアの中で見えたものをこうやってるから、どうしてもその尺で捉えたものって短期的になっちゃうんだよね。自分が時のみそぎを経てないからわからないんだよ、今やってることが10年後を紐づいてくるか。だから今日のテーマでもあるけど、異世界と握手もそうで、その瞬間では何に役に立つかわかんないものが10年後とか5年後にグワッてくるわけじゃないですか。確かに。っていうそのタイムラインを経た中での織りなしっていうものを見定め聞くのは、やっぱり自分が割とベテランだからっていうのはあると思いますし、そもそも結構その性質的にそういう風な感じ悠長なところがあるっていうのはでかいのかなと思いますよね。あんまり短期的なものに興味がないタイプなので、そもそも。いいんですよ。なんかそれライフスタイルごとやっぱそうかなと思うよね。だからこね、物持ちとかもすごいいいんだよ。これとか10年以上着てるし。物の買い方もそうで、やっぱその割とずっと付き合っていくもの以外関わらないっていうのを基本的な方針にしてますよね、人生。はあ、なるほど。いや、まさにちょっと今日、その原田さんの本もいくつかご紹介していうか、いろいろお話聞きたいなって思ってたんですけど、はいはい、それがまさにこの本なのかなって思ったんです、今のお話しされてたことが。はい、私この本すごくあの好きな一冊 でまさにこうみんな過去を生きてるとか、こう未来をもっと見据えたっていうところで、先の見るこう自分の尺目線っていうのがやっぱり意外な本出してきて、意外な本出してきましたね。なんかこれ出してくる人少ないんですけど、俺これ結構いい本だと思ってて、そう、特にもう前書きのとこがすごいから刺さる本なんですけど、結局ちょっと、ま、その本当一部なんですけど、こう日本ってやっぱ過去にしがみついてる人が多いで、アメリカとかもっと前見てるよっていうのを、まあ、書かれてたんですけれども、なんかこうもっとなんだろうな、こう自分の視点って確かに狭かったなっていうのを本当に思いましたし、未来を生きるっていうのは本当刺さりました。未来予見、未来予見、なんか原田さんとね対談あの方式で書かれ、浜田先生とか、すごい好きです。もう一つこの一冊も好きなんですけれども、やっぱりこの一冊はすごく刺さる一冊ですね。これはみんな読んでほしいです。なんかさ、電子書籍ならではの良さもあるでしょ、その俺の紙の本じゃないがゆえのなんかこう破壊力みたいなのってあるなと思ってて。いやもうでも私このさっき のプロデューサー養成講座とこの タックですよね、出版塾、を通して原田さんから1年間通して学んだことってこれだったのかなって思いました。あ、これ、ノーガードフルチン、これをなんか学んだのかなって思いました、すごく。なるほどなるほど、そう、あのファンがいます、はい、これファン絶対多いと思います、ノーガードフルチンはね、なんかそれこそまさにちょっとした劇薬なんですよ、それって。いやもうそうですね、細かいこと抜きにカンフル剤みたいなところを目指したっていうのはあるよね、衝撃重視みたいな感じで、もちろん織り込んでる情報的にはいろいろあるんだけど、なんか読み応えとか含めて割とライトでもいいから、こういう世界に触れてほしいなっていうところで一番卑猥な表現を限界まで追求して書きましたよね。いやそう、あさぎさんのライブでも話されてましたよね。そう、でも原田さんのこの前書きのところが、原田さんが本当に喋ってる原田さんのそのままの言葉が書いてるのがすごく好きでした。そうですね、これはね、気負わないで書いた本なの、すごく、すごく気負わないで自分が捉えてる課題感を共有するっていうか、いわゆる文字よりもシェアをしたいなと思って、割と素朴に書きました。だからあんま考えてなかったね、この前書きとかは、がゆえに割とナチュラルだろうなと思う。よそ行き用に作ったとか、そういう設定に基づいて書いたっていうよりは、俺今こういうことに興味あって、みんなにも興味したいからこういう話をしたんで、読んでね、みたいな感じだよね。そこを感じられるので、竹内さんのね、なかなかその感性って俺は好きだなと思います。ありがとうございます。ノーカードが表紙が怖くて見れません。ということなんですけど。はい。すごく。そうですね。まあ、あとさ、なんか俺の本の特徴だけど、電子書籍だけど手抜かないっていうのはすごいあって、
このね、未来予見とかも9万字なんで、普通に紙の本書けちゃうレベルなんでね、文字量的には。あ、確かに長かった。そうですね。長い。実は、実は大変なんだよ。だから結構さ、みんな電子書籍とか見てると、紙の本だと60ページ、70ページぐらいで仕上げちゃってる人多いんだけど、結構俺の電子書籍、自分で言うのなんだけど、読み応えあるし、情報量的にすごい多いんで、勉強になると思う。あと、このね、未来学っていう分野ってさ、いわゆるその、今のウクライナ問題とかも含めて、なんかこう、世界全体の中で流れがどうなっていくかっていうのを見定めるための予見技術なんだよね。これは別にその、占い的な予言っていうことじゃなくて予見なんだよ。今ある情報をどう分析して未来ってものを見るかっていう、ある種のその、なんていうかな、知的生産技術なんだよね。今の環境をどう見て未来がどうなるっていうふうに、そこに家庭未来みたいなものを見定めるかっていう技術なので、生きる指針として読んだ時にも結構使える技術なんじゃないかなとは思います。未来が、未来学ってやっぱりあんまりメジャーじゃないですもんね。この今になっても。この本書かれたの多分、5年前ぐらいですよね。そうですね。そうですね。うん。うん。日本だと特に未来学っていう分野が多分大学でないんじゃないかな。アメリカとかだとアルビン・トフラーさんっていう人が、まあ、本にも書いたんだけど、アルビン・トフラーっていう、まあ、有名な、まあ、未来学者がいて、未来学ってジャンルがあるんでね、そもそも。で、この浜田先生っていう共著者の先生は、未来学者として日本人で非常に有名な先生なのね。で、国際政治経済学者でもあるんだけども、もともと参議院議員の先生でっていう、いうとこで、なんでその、そもそも参議院議員になったかっていうと、この人アメリカのインテリジェンス組織に雇われてた唯一の日本人なんですよ。アメリカって例えば CIA とか FBI とかってインテリジェンスがあるじゃないですか、そういう諜報機関とかね。で、あとはペンタゴン、国防総省とか、国会国、アメリカ国立図書館とかそういうのがあるんだけど、そういうところって国家機密およびいわゆるその陰謀論的な領域まで踏み込んで特殊情報を扱うんでしょ。だからもう、まあ、ぶっちゃけ言うと今のさ、ロシア・ウクライナ問題もそういう世界の中ではシナリオは全部できてる上で動いてることなんだと俺は思ってるの。だからそういうところにいた人なの、まさに。だめちゃめちゃ詳しいですし、それこそ習近平とか普通に知り合いですし、浜田先生すごいのはね、トランプが大統領になる前にこの本作ってたんだけど、まあ今だからもう後付けで言っちゃうけど、もう断言してて、あれはトランプで決まりますって言って。ヒラリーじゃない。でもだってメディアはもうやっぱりアメリカって結構その変更報道されるんで、アメリカも。メディアの論調は、ね、ヒラリーだというふうになってたわけ。もう何見てもヒラリー、ヒラリー、ヒラリー優先ってなってる中で、浜田先生、俺に耳打ちしてくれて、あれはトランプになります。なんでわかるんですか？いや、もうそうなってるんです。詳しくは言わなかったけど、だからそういう人たちの世界ではそういうことになってる。っていうのは確定未来なんですよ。だから本当にね、日本が誇る結構最強のインテリジェンスの一人だと思います。だから浜田先生はね、民主党政権時代にもともと自民党の議員だったんだけども、いわゆるその東日本大震災が起きた時に、超党派でその対策本部を作った時に、ちょっと民主党の人員だけだともうどうにもなんないから、自民党の浜田先生に入ってほしいと。参与として関わってほしいっていうので、でも国なんだからってんで浜田先生も協力したんだけど、したら自民党に怒られちゃって自民党クビになっちゃったんで、要するに、まあ、敵の党だから、その、まあ、国なんとはいえ敵に組みするような動きを協力するんじゃねえみたいな、勝手に。でも浜田先生は国なんの時にそういう何派だ政党だっていう場合じゃないだろうと必要な力があるんだったら私はそこにやりたいっていうことで動かれて、まあ、自民党クビになって、で、石破茂が鳥取なんで、浜田さん鳥取の人なんで、石破茂幹事長、激怒になって、自民党クビみたいな。で、石原慎太郎かな、作った次世代の党ってのがあったんだけど、次世代の党の、まあ、選挙対策委員長みたいなことをやってらしたときに、俺がこの関わってて、っていう感じ。だ、実はその時俺政治政党と仕事してた、次世代の党のそういうのの仕事してたんですよ。それ本にも書かれたと思うんですけど、それでロシアに行かれたんですか、原田さん、その関係で。そうです、そうです、そうです、そうです。
浜田先生って外交官人脈がすごいので、ね、各国の大使、うん、特に共産圏とのパイプがすごい強くて、だから若い時に習近平と友達だったりとか、あの人はすごい、ね、アメリカ系なんだよ。アメリカで博士号取ってるし、アメリカで働いてたのにもかかわらず、中国共産党とかロシアとか共産圏の人たちとのパイプが多分日本の国会議員だから一番あの太い人なのね。っていうのもあって、ちょっとロシアにその日本から派遣してほしいっていうのの、その窓口やられてて、その時にあのお声掛けいただいて、その代表としてロシアの国際会議に出席してたっていうのが、なるほど。で、まあ、そのつてもあって浜田先生に気に入ってもらってっていうか、なんか何かを買ってくれたんだと思うんだけど、うん、ちょっと一緒に仕事したいって言われて、なんで政治の世界の仕事を、まあ、これも今だから言える話、当時はこの本も実は言うと、そういう選挙対策の一環として、あの裏側の広報戦略として、俺が強調で一緒にこういうのやりませんかってやったの。本当、あ、そうなんですね。まあ、プロパガンダっちゃプロパガンダなんだけど、そう言うとなんかやらしいから当時は言えなかったけど、うん、実はそういう一環でこの本作ったんですよ。これマジ今から言える話。いや、嬉しいです、裏話が。いや、言えないこともあるんですよ、世の中。これは別に言えないことほど言えないことじゃないんだけど、まあ、当時言っちゃうとちょっとしらけちゃうかなと、うん、あ、まあ、今だから言える裏話としてはそういうことの経緯である。うん、なるほど。なんか原田さんがおそらくその SOBP の時にロシア国際会議に出席して、こうとにかく周りの外国の中国の方かなのレベルが高さにも驚愕したってお話されてたと思うんですけれども、はい、なんだろう、こう、はい、うん、その時にすごく日本のレベルというか、こう本当に差を知ったっていう。あ、やっぱでも そうね、だからそれはね、ブリックス諸国だったんで、ブラジルとロシアとブリックス、うん、インド、チャイナ、サウスアフリカか、うん、いわゆるそのブリックス諸国プラス日本とカナダっていう先進国組、うん、NATO 組というか、うんうん、そういう座組での国際会議だったので、ブリックス諸国、うん、まあ、あそこ連合なんですよ、ある種の、うん、その中に、まあ、あの西側の俺たちが混じってっていう体裁で、うんうんうん、いろいろそのロシアの現状をいろんな角度から共有されたり、各国の情報をこう提供したりっていうのを会議をやって、うん、いろいろ行きましたから、モスクワ大学とかも行ったし、ロシアの政府機関とか、いろいろ、1日で5、6日程ぐらい組まれてて、まあ、いろんなところの政府機関との会議とかやってっていう、うん、で、その中で中国の子が来てたんで、各国2人代表が来てたのね。で、まあ、日本は俺ともう1人ある人がいて、で、中国は女の子2人組だったのよ。で、バイドゥの社員なのね。まあ、中国のはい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 、なんだけど、バイドゥの社員なんだけど、自分でも起業してて、めちゃめちゃ優秀で、北京大出てて、うん、そのこと話してて思ったの。うん、まあ、正直に、日本人に負ける気はしないって言ってて、それは別になんか偉そうにって意味じゃなくて、うん、だって私たちは競争の母数違うもんって、悪いけど。うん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 、12億人いる中でずっと戦ってきて、その本当に一握りが北京大に行くわけで、その本当に一握りがバイドゥとかに行くわけで、うん、ずっと競争にさらされて戦ってきているんだから負けるわけないじゃんって言ってて、で、実際国際会議の中のプレゼンスって存在感ね、存在感って意味でも、うん、結構さ、まあ、サウスアフリカとか押し強いんだよ、そのちょっと発展途上国だから結構ゴリゴリしてんだけど、うん、インド人とかも厚顔無恥な感じでガンガン来るんだけど、うん、中国人のこう負けん気の強さってやっぱすごい際立ってて、うんうん、なんか逆にブラジルとかの人の方がおとなしかったね、だからね。そうなんです、意外。でやっぱその中国人ってやっぱ議論強いし、徹底的にこう来るので、リズムで、うん、なんか縮図を見てるようでしたね、今の政治舞台というか、もうそのなんか、ね、優秀さの度合いが違うなと思った。うーん、日本人の優秀な層のこのトップエリートってすごい薄いんで、層が薄いし少ないし、あんまいないのね。で、このトップエリートよりも突き抜けちゃってるやべえやつがあんまいねえんだよ、日本って。あ、だからロシアとか、ね、中国とかって正直平均値で見たら日本のが上なんだよ、あの、うんうんうん、学力とかそういうもののことのあれで言うと、だけど上の層のクソエリート層のえげつないインテリジェント感っていうのは本当に半端なくて、う
あ、ちょっと日本で会うことのできない類の優秀さだなと思ってね、正直俺は自分で張り合っても勝てないなと思いました。なるほど、うん、なんか人材の、なんかさ、日本のエリートってやっぱなんか生真面目である程度のスケールの中での優秀さなんだよ。あ、でもロシアとか中国のエリートってそういう意味でのエスタブリッシュメント感も持ちつつ、俺みたいな雑草感も持ってるのね。ストリートファイトに強いんだけど、クソ頭良くて負けん気も強くて絶対負けないと思ってて、うんうんうん、でそれにあたうるぐらいの修行を兵装やって生きているから、うん、マジで強い、マジで強い。俺はただの、ね、あの草の根の雑草なだけなので叶わないなと思って。こいつらマジ優秀だなと思ったその時に。うん、ああ、そこ両方必要ですね。北京大学の、ああ、そうそう。そういえば越智尚子北京大出てるからね、すごいよね、よく考えると。そうですよね。北京大出てる日本人ってあんまいないけど、越智尚子北京大出てした、そういえば。本当ですね、越智さん、うん。そうだ。うんうんうん。いやー。すごい、そういう世界、ま、そういう世界、日本がそうなんだってことさえ気づいてないってことが結構問題なのかもしれないですね。まあやっぱね、うん、外の世界見えにくいのが日本の環境だと思うので、うん、うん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 、いえ落ちた、うん、はい、ありがとうございます。うん、なんかどこあ、そう、まあ、そうですね。あ、でいろいろ原さんの本ちょっとご紹介したいと思ってたんですけれども、で、あ、まあ、でそのまあ、ちょうど私がそのスーパープロデューサー養成講座を受けた時に出版されたのはこの絶対領域、はい、でちょうど本当1年前ぐらいですよね。ちょうど1年前ぐらいになるかな。あ、そうね、6月に出たので、うん、そうですよね、ちょうど1年ぐらいですね、うん、その説はお世話になりました。いえいえいえ、うん、すごい、これはもう課題図書なんですけれどこのグループの課題図書になってるんですけどそうなの、うん、そうです、もうこれみんな読んできてくれてる人 いっぱいいると思います今日。お、竹内組の課題図書なのこれ。課題図書ありがとうございます。いやいや、そうで、まあね、まあ、絶対領域でまさに今日本当に原田さんが話されたことがそうだなって、まあ、さっきもそのお茶のガイドの話でもそうでしたけど、自分にしかできないことを追求した先に手に入れられるものが絶対領域だし、まあ、まさにこの自分が本当に好きなことに正直で、その時自分ができることを徹底的にやるっていう、この徹底的にっていうのがやっぱりこう私自身もできてなかったし、うん、そこがそのさっきの深さのところがまさにこれだなっていうのをこう花田さんにもおっしゃっていただき、この本を読んでダブルパンチで私はすごくそれを感じましたこの時。なるほど、うん、でそこでの時にそのちょうどお二人のこの出版塾が始まって、ちょうど夏でしたからね、これが。そう、夏。8月か。うん。うん、でも、ね、この時も原田さんに、竹内、やってみたらっていうふうに、背中をすごい押していただいて、講義中にもそう言っていただいて、こう、本当、いつか出版したいなっていうのを、まあ、じゃあ今やってみようっていうふうにこう変えていただいて、やったんですよね。でも、この出版が本当に自分を深掘るってところでめちゃくちゃきつくて、こうまさに今まで自分が避けてきた、この徹底的に深掘っていくってことを、もうやらない。こういう進路を取らないといけないからね、出版するっていう。いや、本当に、まさにこの絶対領域を作らないと売れない。うん。そうなんですよ。うん。うん、なんかやってみると分かるでしょ。なんかこの間、竹内が出版したの報告の YouTube のアーカイブ見たんだけど、ああ、ありがとうございました。うん、もうまさにあの通りで、で、ちゃんとそれを理解しているのがすごい立派だなと思った。いやー、ありがとうございます。そこの、でも自分が本当避けてきたし、でもこれって私以外にも、なんかこう、いる、多いんじゃないかなと思って。多いと思います。うん、そこを徹底的にもやらざるを得ない環境になったことが、まあ、辛くもあり、でも本当すごいありがたい環境だったなって思って、で、この原田さんに写真を、実はその時プロフィール写真を撮っていただいて、このモノクロのは今日ちょっと初めて公開するんですけれども、そう、これすごい好きな一枚。いいね、このモノクロ。これいいね。なんかあれよね、マーケティング的に使いにくいから、なんか表にあんま使えないけど、これいいね、この写真。いや、でもこれインスタにちょっと載せたいなと思ってて。いいね、これ。これも、でも結局自分がどう見られたいのか、未来の自分だったらどう見られたいのかなっていう、こう、本当に自分とまさに向き合ったし、この時ね、今もちょっと見てくださってるファスティングの先生にサポートいただいて、初めて原田さんのその写真を撮る4日前に、初めて4日間断食をして臨んだっていうのとか、結構本当自分に向き合った半年だったなって思います、この時。うん。うん、でも、この写真撮る側でやっぱりその感じたのは、竹内のマッシブさというか、
なんかね、徹底的にやる人なんだなってすごい感じたね。あの準備に対して手を抜かなかった。例えばそのファスティングをやった衣装もね、うん、プロのスタイリストさんつけてきた、うんうんうん、スタジオもそうだし、自分の竹内組の弟子っ子みたいな子たちみんなギャラリーで。でもそれは彼女らに別にやることないんだよ、別にいなくてもいいのに、多分現場を見させてあげたかったというその先生としての愛なんだろうなと思うし、なんかね、この一つの撮影にかけることの熱量がやっぱすごいなと思ったのね。で、例えば今日のこのライブ配信もやっぱりそのいろんな人がコラボ申し込んできたけど、竹内の用意周到さっていうか、やっぱこう竹内組を含めてね、この一人っていうあなただけじゃなくて、この組全体を使ってのぶっ込んでくるエネルギー量っていうのはすごいからあのね、いい意味で真剣な人なんだなというかね、あのその熱っぽさがストレートに熱っぽくて、すごい分かりやすい形でコミットする人なんだなっていうのはこの時に感じましたよ。いやありがとうございます。まさに、このひなさんがね、来てくださった。うんうん。ああ、そうそう、懐かしいね。でも、竹内組のやつ、結構いいやつ多くて、なかなか面白かったし。そう。で、この時に、この撮影の帰りに、長倉さんの事務所がそばだったんで、遊びにおいでって言って、そこで竹内さんだけ、出版プレゼンのデモをやって、即席アドバイスをやって、そこで入れ知恵したのが、ガチハマりして出版が決まったっていう流れでしたね。それはこれです、原田さん。これです、それ。そう。いや、でも、この、その出版プレゼンの、その、花倉さんの事務所に花田さんが連れてってくださって、その時に、じゃあちょっとやってみろって言って、やったプレゼンがもうびっくりするぐらいボロボロで。もうやめた方がいいぐらいのレベルだったよね。もうやめたらやばいんじゃないのみたいな。そうそうそう。これはみたいな。これはっていうね。おいみたいな。しかもそれ、長倉組がいっぱい見てて、それを、はいはい、しかも長倉さんがどうだ、原田さんがどうだったってそのコメントを求めてた子もかわいそうだなと思って、これみんななんかみんなおはいみたいな感じだと思うね。なんて言ったらいいんだろうみたいな。そうそう、いや本当、でもそこで、まあ、言ってくださって指導してくださったのは本当にこれでもう決まって、これですね、あの出版プレゼン大会本当に取ることができたのは本当にあの時の原田さんのアドバイスのおかげなので、うん、絶対領域のところに戻ってもらってもいいですね。はい、はい、これですか、そのもう一個前かな、言葉、そう、それ徹底的にっていう、うん、その時自分ができることをマックスでやることを徹底的にっていう、竹内はねここなんだよね、本当にあのね、これがある人なんだと思うので、あ、スライド別にいいんだけど、戻してもらっていいんですけど、うんうんうん、正直言うと出版に関して言っても、竹内さんが来た時にじゃあ最初から飛び抜けてたかっていうと、正直言って僕はトップ5に入ってなかったと思います、悪いけど。あ、うん、あ、全然、うん、そう、うん、うん、で出版プレゼンの2ヶ月前ぐらいの時点まで、うんうん、いけるかどうかボーダーだなと俺は思ってた。うん、あ、私も竹内が悪いとかするんじゃなくて、正直言ってその出版に行けるこう必要なことを通過してるかどうかどうで見たときにね。だけど、うん、やっぱね、竹内さんがこれで2位になったのは徹底的にその時にやれることをやったからだなっていうのはすごい思った、ね、うんうん、かけていく気持ちや情熱や熱量を空回りせずにちゃんとやるべきことに対して、俺の表現でよく言うんだけど生態化っていうのね、生態、うん、まあ、正しく対になるってこう正しく向き合うっていう、生態するっていうことなんですけども、うん、直面化できたわけですよ、その向き合うべきものと。うんうん、みんな向き合うべきものと向き合うのに対してちょっと逃げるんだよね、目線が逃げたりとか姿勢が逃げたりとか角度がずれるんだけど、竹内のいいところはガツンっていくんですよ、下手くそなりにドーンっていくのね、うん、だからでこれ突破できるまで結構しつこくいくの、絶対離さないみたいな感じでグッていくから、で そういう竹内なのでアドバイスしたのが、どうしよう、分かったと、じゃあ本あるだけ英語の本中古でアマゾンで全部買えてたの、300冊ぐらい買えて、目安として全部積み上げて写真撮れって言ったの。でこれは竹内じゃなかったら多分言ってないの、なんでかっていうとできないから。あ、変でしょ、だってこういう熱量を処理できないはずなの、普通の人は。でも竹内だったらいい意味でそれはイノシみたいにぶっ込んでいける人だからやれると思う。あ、うん、だそれはやっぱその写真撮影の時にかけてた動き方を見てたりもそうだし、今回のライブ配信なんかもそうだけど、なんか一個の最初がある時にすっごいちゃんとやるのね、あの俺細かいんだけども、
竹内は絶対何かあった時に俺の名前タグ付けしてたりとか、うん、原田さんや長倉さんのところで習ったんで絶対に名前出すの、すごい律儀に出すの、うん、そういうの出さないやつも結構いるの。別に俺出さなくてもいいと思ってんだよ、その人の立場もあるからその時々でいいんだけど、竹内は絶対律儀に入れるの、その 100%、うん、俺が見てる生徒の中で受講生の中で竹内が一番律儀、そこは本当ですか。あの 立てることに関して欠かさないよね、そういうこと。なんかそれ自然にやってるから、うん、なんかね、うん、それ含めていい意味でストレートな、なんかこう、なんていうのかね、素性の良さというか切符の良さというか、こうパーっていく感じのエネルギーの思考性持ってんだなと思うんだよね。なんかありがとうございます。イノシシっていうのは本当ずっと言われてたんですけど、そこの 深さを今度あのこう教えていただいたなっていうのはすごい思いました。ここでそう変な策を浪さない、だから竹内のコアってここなんだと俺は思ったの。だから本の企画の中に竹内らしいコアをねじませるんであれば、竹内がもともと持ってるエネルギーのベクトル上でいかないとダメなのよ。だから変な策を浪してテクニカルに竹内の本を売れるマーケットに合わせに行っちゃったら俺はダメだと思って、誰よりも死ぬほど読んだ結果、英語の勉強法ってこれだよねの答えが出たみたいな、うん、なんかそういうスポコンみたいな感じの方が多分竹内っぽいなと俺は思ったんですよ。いや、まさにちょっとそのコアっていうので今日原田さんに、原田さん大丈夫ですかお時間。あ、全然俺は あと3時間ぐらいだったらやります、ね、あ、本当ですか。どんどん視聴者数が減ってきそうですけど、ね、3時間ぐらいやってたら。いや、まさにその今日のテーマが実は、なんか今更なんですよ、セルフプロデュース力っていうテーマ。もう1時間半でやったところで、やっとテーマができたって。なんかそこ、まあ、そこを一番、今のお話も含めて、ま、あの学ばせていただいて、私もみんなにこう知ってほしいってところで、これ、やっぱりここを最初に私、このさっきのスーパープロデュース養成講座で学んだ、これこの3つの関係性っていうのをちょっと原田さんに今日お話しいただきたいなってすごく思って。ありがとうございます。まあ、いつも喋ってることなんで結構知ってる人も多いと思うんですけども。いや、でも、これまあでも、なんか、英語の5文型ぐらい基本の気にして全てなんで。そうです、そうです。今から本題になります。そうなんです。そうなんです。ありがとうございます。うん、まあ、いつも言ってるのは、みんなね、マーケティングとかプロモーションとか、うん、まあ、今日のテーマであるセルフプロデュースとか、うん、今日プロデュースだっけ、ブランディングとかね。うん、なんか自分の活動やっていこうと思った時に、捉える位置がやっぱ浅いの。それは何かっていうと、ここの円環上でいうコミュニケーションっていう レイヤーで物事を考えがちなんですね。うんうんうん、例えば、写真をどうしようとか、キャッチコピーどうしようとか、プロフィールどうしようとか、そういうレベル。これは俺の言い方で言うと、コミュニケーションの段階でしかないのね。うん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 、最終アウトプット段階のだけいじくろうとしてんだけど、それっていわゆるハリボテ作業なんですよ。うんうんうん、なんか合板のベニヤ板みたいなのに漆喰塗って、はい漆喰ですって言っても、所詮合板にね塗りつけただけでしょって、メッキを剥がせば中、うんうん、あベニヤ合板だったのねみたいな世界になるわけですよ。だから芯を強くしないとダメだし、最終的に長く走れる人っていうのは、うん、この初期設定からのこっちの積み上げがちゃんとある人なの。外から行っちゃった人っていうのは、うん、瞬間最大風速で、要するにすごい人っぽく振る舞って憧れの虚像を作って誰かに憧れさせて一瞬輝けるんだけど、まあ言ったらそこが浅いってことだよね、文字通りね。長くは持たないね、なので、うん、コアから始めてコンセプトに渡して、コンセプトに基づいてコミュニケーションをデザインするっていう順番でやらないとダメ。これ原田が見てきた活躍し続けてる人たちはもう十中八九、もう 100% に近くこのパターンなんですよ。コミュニケーションレベルだけで何か解決すると思ったら大間違いなのね。だから例えばインスタグラム講座とかツイッター講座とかアメブロとかね、昔だったら、最近だったらライブ配信講座とかいろいろあると思うんだけど、コミュニケーションレベルだけで学んでも本当にどうにもならないよ。皆さんがいまいち突き抜けきれてないのは、こういう向き合うべきところにきちんと向き合ってないからだってのが俺の持論です。竹内なんかが、なんかがつ、竹内さんが本の出版が決まったっていうのは、まさに普段だったら蓋をしてなるべく見ないようにしてたコアの部分、コンセプトの部分を自分自身で疑問符を投げかけて見つめに行ったからなんだよ。だから YouTube 見たら分かるんだけど、すごい多分苦しかったと思うの。自分が問われてるような感じがして、時には多分目を背けたくなったこともあると思うし、
実際言ってたし、そういう風にね、多分ゲロ吐きそうになった時もあると思うの。でも、本当に人間のセルフプロデュースとかね、ブランドを作るっていうところに向けた活動って、本来ここと向き合わないといけないんだよ。で、ここはコンサルタント入れて助走し、並走してもらうことは可能なんだけども、最終的には自分自身のすごく内的な世界との対峙なんだよ。もう一人の自分っていう、こう、点線で結んでる自分がここにいて、この人といかに向き合うか、整体できるかがほぼ全て。そこで掴んだコアやコンセプトがきちっと確立してる人っていうのは、底堅く強いっすよ。で、長く走れます。だから、なんか今から活動していこうと思う人は、普段の、じゃあインスタの投稿どうしようとか、ツイッターでバズらせたいなとか、そういうのはもちろん考えてもいいんだけど、それ以前にそこに対して向き合うタイミングがどっかで必要だと思うよ。あのね、短期的にはいいです。ただ、本物になってきたりとかね、本当に長いスパンで自分の関わる人たちを守りながら、彼らを、まあ、エンフォースメントしていくっていうか、彼らに光や力を分け与えていって、大きなエネルギーを作っていきたいとかっていうことを考えているのであれば、そこからエネルギー出さないと、やっぱ上っ面になっちゃう。届くエネルギーも上っ面になっちゃうんだよ。そこでもらったいいねとかフォロワーって、深いところでつながってないから、コアコミュニケーションでこっちからグワッて、ここでつながんないと、多分本当に何かやろうと思った時に、あなたを支えてくれないと思います。だからそういうコミュニケーションであり、そういうプロデュースであり、そういうブランディング感っていうものを自分の中で少し持ってほしいかなとは思うっていう。どうしてもコミュニケーションから行きがちですもんね。わかりやすいですからね。で、やった感も出しやすいんだよ。見た目変わった、いいねいっぱい来た、新しい写真いいですねってみんなコメントくれるでしょ、写真変えると。だからそこの刺激中毒になっちゃいがちなんだけど、そういうことじゃなくて、そもそも設定から疑ってみるっていう、そこにメス入れに行けるかなんで、そこは痛いんだよ。で、なまじ、そういうコミュニケーションが上手くなっちゃって、多少フォロワーいる、ファンいる、信者みたいなのがいるってなっちゃうと、その自分を解体しに行くのって怖いでしょ。つまりもうできちゃってるものは嘘でしたっていうのって怖いんだよ。だけど、なんか自分自身が虚像を練り上げちゃった偶像みたいなものがあるとして、それが嘘でしたって言えないと、本当の意味で自分と向き合ったことにならんのよ。ペタペタ粘土でね、粘土細工で偶像を塗り固めてって、より大きなものに見せるみたいなベクトルにしか動けないから、すまん、これ嘘でした。すっごい貧困法制に振る舞ってたし、すごい綺麗事言ってたけど、全部嘘で私のこと思ってませんでしたとかって言えちゃった方が楽になれるみたいな。感じ。いや、まさに、かっけえ。いや、本当に。だから、実はこれがノーガードフルチンの心得なんですよ。まさに。で、そこでパンツ履いてるから、そこと、その深度まで降りていけないってことになってて、実はあれ、すごいギミックじみたタイトルにしてんだけど、そういうことを言うための前提なんだよね。ノーガードフルチンであるっていうこと。パンツを脱ぐって一番分かりやすい表現だなって思いました。そうです。心のパンツを脱ぐんだよ。だから恥ずかしいからパンツ脱げないし、分からない。男だったらやっぱチンチンちっちゃいと思われると動物として負けた感出るから、なんかね、単焦方形を人様に露呈するのはなかなかはばかられるし、女子でもやっぱりおっぱいちっちゃい、私おっぱいちっちゃいからとかの人ってやっぱりそこコンプレックス抱くんだけど、それでもなお剥ぎ取れっていうことにいかないと、ねえ、なんか勝負できないじゃん。いつまでもさ、こうやってさ、寄せてさ、俺も巨乳だけど、こうやって持ってさ、こうやって、谷間みたいなことやんないといけないんだけど、待てと。じゃあ、そのベクトルを保持しようと思うと、今度、包茎手術やシリコン埋めます、なんとかを注入、ヒアルロン酸を打ちますとかなってきちゃうんだけど、そうじゃない美しさってあるでしょってことはさ、もうさ、河本ひろとがさ、何十年前に歌ってるわけだよ。ドブネズミみたいに美しくなりたい、写真には映らない美しさがあるからっていうことで。いやー、あ、すみません、一人で熱っぽくなってしまいました。いや本当そうだな。最近パンツ脱げるようになりました。大事。そこからね、もう2、3枚パンツがあるんだよ、本当は。見えないパンツってのがあって、ちょっと分かんないんだよね。パンツ脱いだ後に、処女膜があるみたいなもんで、ちょっとやめます。外から見えないんだけど、自分の中にある処女膜みたいなの。
があるんで、それにセルフアクティベートしてブスってさせるかどうかなんで、ね、次は。なんちゅうライブ配信してんだこれはね。もうすごい、いやもう視聴率上がってきてます原田さん。本当？見えないパンツの、あそっかまだある、でも自分で気づかないパンツ。でもねこの原田さんのこのまさにこの本に書いてあったこのコア探求シンドローム、無指病シンドロームのとこにこの全てを取っ払ったとき最後に残るのがその人のコア。だからこう、なんかこのコアをやっぱり探し、私も最初実は起業する前というか、まあ起業してからですけど、このコアっていうのをずっとなんか外に求めてたなって思って。そうなんだよね。うん、だからさ、コア探しっていう言葉を当てはめちゃうんだけど、コアは探せないの。あるものだから、あるの。最初からあるの。気づけるかどうかなんだけど、気づくための触媒っていうのは自分の実存的な活動なんだよ。どこまで行っても現実とどれだけまともに向き合えるかっていうことで、スピリチュアル的な文脈で言っちゃうとハイヤーセルフがどうちゃらとか、宇宙からのなんとかがダウンロードとかになって、どっかでコアというものをパッて見つけられるような感覚で捉えてる人多いんだけど、そうじゃない。もっともっと淡々としていることなんですってことを知ってもらいたいのね。なんか特別なものでもすごいことでも不思議なことでも、そういう霊体験みたいなものでも何でもなくて、どれだけ淡々たる地平を、荒野を自分が実存的に足で踏みしめながら歩けるかっていうことが問われてるんですよ、コアを見つけた。なるほど。で、どこまで行っても自分が淡々と歩いてきたものの中にしかコアっていうのは宿らないんですね。だから、じゃあ例えばコア、だからみんな結構幻覚を見ることでそれをコアだと思い込みたい人が多いんですよ。例えば竹内さんが、私は香川のど田舎主婦でって始めたんだけど、なんかそれでちょっとうまくいったからって言って、なんか変な感じで憧れの生活売り始めてて、それを私はね、あのそれが女性を解放することなのみたいなこと言い出してたら、はっきりバカなやつと同じで、竹内らしくないじゃん。だってどう考えたってそういう風に生きてきてないわけだから。竹内はもっと多分泥臭いし、だしもっと距離感も接近戦だし、そういうものと距離を置いて生きてきた人だと思って、まあ別にもちろんそうじゃない時もあったかもしれないけど、いやいや、でもそう、そうです、そうです、なんかそういう接近戦の中で肌の熱をここでうっすら感じながら人と関わってきた人だと思うから、もっと組み合えよみたいなベクトルだと思うね、どっちかというと。だからそこに、それも自分だけど、そういうのに蓋してさ、なんか成功者ぶって話をする、成功者っぽい話をしないといけないみたいな感じで、うん、その人もいるじゃないですか。誰とは言いませんけど、そういう人って多いと思うのね、世の中。そうなってくると、自分の中に内在してたものじゃない、外在してた誰かの憧れの受け売りを自分が今度は二次表現してる人になっちゃう。それって、自分ではない何かになろうとしてるんだよね。でも自分は自分にしかなれないから、いかに自分になるかってことに向き合えた人だけがコアと出会えるんだと思うんです、僕は。本当にそうです。そこでもまあ今 SNS とかで余計にいろんな人の姿が見えるからこそ、そこのコアっても見失いがちというか。そうです、そうです、だし、自分らしく生きる、私らしく生きるとかって言ってる人ほど、俺は言ってる人ほど悪いけども、他人の憧れを生きようとしてる人が多いなと思ってなるほど。それはあなたの好きな丸々さんがそうやってるから、そう言って、そういうのに憧れて、そう思って、思い込んでるだけでしょっていう、悪いんだけど、無指病シンドロームなんですよ、幻覚。ああ、はいはい、だからなんか、あの、言ったら変だけども、覚醒剤かなんか決めちゃって、脳がバグっちゃって、刺激が強いから、それすごい素敵ってなっちゃってて、瞳孔開いてるみたいな人が多いんですよ。もっと淡々としてて静かな世界の中で、自分ってものに向き合えた時に、本当の意味でコアがそこにある。だからそれが本当に自分らしい領域なはずなのに、私もああいう風に行きたいとかっていう憧れのベクトルに振っちゃったら、それは自分らしさではないでしょ。誰かの提示したものに私もなりたいっていうふうに自分を重ねてるだけなんですよ。いつまで経っても私らしくとかなんてことからには距離詰めることできません、そういうのって、ね。いや、まさにこのちょうどピックアップした怖がりな君へっていうところの、なんか正解を外に求めずにこう自分で決めろっていうところだなって本当思いました。そうです。だからね、
他人を生きるな自分を生きろなんですよ。その言葉はシンプルだけども実は深くて、本当の真の意味で自分を生きるって言葉は案外たやすくなくて、でほとんどね、ほとんど人間の価値観って自分の価値観だと思い込んでるものって他人の価値観なんだよ。そこに疑いを入れなきゃダメなのね。みんながいいって言ってるけど私は本当にそう思うかどうかみたいな感覚をすごくピュアな領域で自分の内側の声を聞かないといけないんだけど、内側の声だと思ってるものがフェイクで誰かの皮かぶってやってくるんですよ大抵の場合。本当にそこに本当に本当に本当にいいと思ってんのって自分に何回も聞けるかどうかなんで、それができるのってなかなかね、結構言ったら楽しい作業じゃないんだよね、単純な話。そう思い込んじゃってた方が楽になれるっていうところあるから、生きやすくするために判断フィルターみたいなものを誰かの基準を借りるわけ。だけど本当の世界にたどり着こうと思った時には内側にある自分のコアみたいな領域にアクセスしてそこと会話しないと本当のことは分からんと俺は思う。だからその著者としてやって本書きたいとかね、こういう情報発信活動をやりたいっていう時にレベル10ぐらいまでだったら他人のフィルター借りて自分風に言っただけで全然成立しちゃうので、インスタントに人気が取れる人にもなれるんだけども、本当の意味でメッセンジャーとして世にね10年20年残っていこうと思うし、必要とされたいと思ってるし、自分の役割があると思うんだ、あればそこにどこかで皆さんも向き合わなきゃいけないタイミングがやってくると思う。そこに向き合えなかったら多分ね10年は超えられないと思いますよ、わかんないけど。確かに誰かの感想で追加で本当ですね。本当にだからとそうなんだよね。すごい誰かの、そうで、そうするとさ、それってね全部オンしていくでしょ。要するにさ、パッチ作業なわけよ。パッチワークみたいなもんで、継ぎはぎに継ぎはぎ重ねていくうちに見たことない組み合わせになるから、なんかオリジナリティっぽく見えるんだけど、結局その集合体っていうのはガラクタの山みたいなものを築いてるだけで、ガラクタの山に登って越に浸ってるということになりかねないんだよね。だからむしろその例えばだけども禅の、ね、世界で枯山水的にいかに間引けるかみたいなところに向き合った時に、最小宇宙の中にぽつりとある美しさみたいなところにむしろ振らなきゃいけないと思う。全てを剥ぎ取った時に残る本質をリビールするみたいな感じだよね。だからその間引きの美学というか、まあ今さ生き方でもミニマリズムっていう考え方が浸透してきているけども、なんかさ俺は思うのね、その、まあ、田舎のおばあちゃんちって大抵マキシマリズムなんですよ。っていうか、意識してないから、あの、もらってきた手ぬぐいとか、銀行からもらったボールペンとか、いろんなものが置いてあるじゃないですか、ぐちゃぐちゃぐちゃ。ありますね。で、一方で、ミニマリズムに感化されちゃった人の部屋って何もないのね。あれは、やりすぎだなと思って。それが要するにミニマリズム教になってあれに憧れてるだけだから、自分のライフスタイルではないわけ。どうやったって俺なんかライブやるから後ろに楽器いっぱい置いてありますけど、楽器いるわけだし、ライブ配信もやるからいいカメラとかも使うわけで、これまで間引いちゃってミニマリストです、イエーイ iPhone で OK とかやってたら自分のスタイルができないじゃないですか。いや本当そうですね。ミニマリズムさえも疑って、俺の言い方で言うとオプティマリズムだよね。オプティマイズするか、オプティマリストにならなきゃいけなくて、自分にとっての最適化だよね。中心点ってどこにあるんだろう、内的に基準で持たなきゃいけない。だから捨てることが全てじゃない、断捨離が全てじゃないんだよ。だし必要以上に抱え込むことも、これもまた違うとして、その中の最適解って教科書に載ってないので、自分の生き方はこうであるっていう自己定義でしかない。これがそのオプティマイズされた領域、最適化された領域としてあった時に、その人の生き方って美しいよねっていうところの真善美の領域に足を踏み込むだと思うんですよ。いや確かにミニマリストさえ結局パンツを履いてるっていうのは本当そうですね。そうだから自分にとっての最小宇宙ってどういうことなんだろうってことで、つまりあの前はさ、物質との関わり方なんでね、自分っていう生命体と物質がどのぐらいの距離感、どのぐらいの量、どのぐらいのねっていうのを整理していくことの所作が多分ミニマリストの本懐なんだと思うんだけど、そこを一時的に物が少なきゃ OK みたいな感じの単純解釈になっちゃって全部捨てましょうみたいになっちゃうと、
逆に俺はこれは精神的貧困だと思うの、それも。なるほど、深い。要するに過激主義なんだよ、なんか。わかる？いや、興味に第一優先になっちゃってるって時点で、うん、自分の内的な基準がそこにないわけ。うん、憧れてるまるまるさんがこう言ってたからこうするってなっちゃうのは俺はちょっと違うと思ってる、うん、ただそれはミニマリスト教の、ね、奴隷でしかないというか。本当そうですね。生き方を整えることが多分本来の意味合いだったはずだと思うね、うん、それが正体すべきことだし直面化すべきことなのに向き合わないでガサッと雑にやっちゃってるってことは、うん、結局その生き方とはどこまでいっても向き合えてないわけじゃないですか。っていうことはさっきの竹内が何に向き合ったかっていうのの話と結構関連してて、向き合うべきものに本当の意味で生態するって難しいよってこういうことなんだよきっとね。いや難しい、難しかった、苦しかったし難しかったです。そうし、うん、多分最初の段階で何に向き合うべきかも見えないからより怖いんだと思うんだ。あ、でもそうだ、そうでした、そうでした、本当に何がダメなんか違うんだろうっていうのをすごく思いました。そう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 、いやー本当に、いや深いです。ミニマリストの分析すごい面白いです、うん、ミニマリストがキツキツパンツ履いてるっていうのは本当に全部パンツですけど、うんうんうん、ね、結局ミニマリストなんだからねパンツも履くなよみたいな世界に行く違う人のパンツ履いてるみたいなってことですよねそうですミニマリストなのにいやありがとうございます原田さん。このコアすごい、結局まあここのコアをなんか見てないっていうところなんですかね全て、うんうん、まあ見えづらくなっちゃうよね。本質ってあけすけにした時に結構あっけないものだったりするんだと思ってるんですよ。だからなんか周りを塗りたくってすごそうに見せた方が奥深そうに見えるからそっちをやりたがっちゃうんだけど、うんうん、素朴でピュアなエネルギーの原石みたいなものの質感っていうものをそのままで扱えるってことはすごい大事だと思うのね。なんかさ、あっけに取られちゃうものってすごい多いじゃないですか。なんか結構さ、本質ってズコってなるようなものが多いんだよね。例えばさ、なんかすごい大層にこう細工をしたなんかすごい素敵なお料理があって、うん、すごい大層にプレゼンテーションするからありがたくもなるんだけども、よく考えるとそれって小麦と砂糖だよねっていう場合って結構多いよね。あ、お菓子の類ってほとんどがそうじゃん。例えば例えばじゃあクッキーがある、なんとかがある、 いろいろお菓子があるけど、要するにこれ小麦と砂糖だよねっていうことで、うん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 、そこと向き合った時にじゃあ本質って何だかわからんなっていうことじゃん。例えばダイヤモンドが価値があるけども、うん、じゃあそれって何に価値があるのって本質見つめたらわかんないよね。だってただの鉱石でしかないし、うん、突き詰めるあれしかってんだぜって、うん、よく俺が例に出すんだけど、ルイ・ヴィトンのカバンってさ、キャンバスじゃん。布カバンにポリとか PV コートして、パイピングだけお情け程度に皮巻いて、それ30万でみんな喜んで買ってるけど、お前らそれさ、スーパーの袋買ってんのと変わんねえんだぜって俺が思うわけ悪いけど、原価とかそういうのに割り出してたら、ただ布カバンにビニールコーティングして皮巻いて売ってるだけなんで、悪いけど、ね、だからすごい素朴なとこまで割り込んじゃうと、なんかあっけに取られるぐらい、もうなんか身も蓋もない世界に行っちゃうんだよ。うんうんうん。だけどその上でなお、なんかこう、それを飲み込んだ上で、その上に立てると、なんか多分次に向かえるんだ。次に向かえるんだと思う。なんかね、なんかあるんじゃないですか。それでもなお人を愛しなさいみたいな詩があったと思うんですけど、うん、裏切られるかもしれない、嘲笑されるかもしれない、それでもなお人を愛しなさいなんだよね。これはただのビニールカバンかもしれない、これはただの小麦菓子かもしれない、それでもなお好きなんだっていうふうになれれば、多分それは本当にそれの価値と向き合えた上で愛せてるんだと思う。なるほど。なんかそういうことに近いんだと思うんです、プロデュースみたいなものっていうのは。ああ、いやでも本当そこ、うんうんうん、なんか そこが何に違うか気づく方法ってありますかっていう質問が来てるんですけれども、その日本語が難しいですね。うん、何が違うかに気づく方法を知りたいです。ちょっと日本語が分かんないね。詳しく書いてくれたら。
まあ、拾って答えることできるんだけど、ちょっと何が違うかに気づく方法って、何の話これ、分かんない。さっきのコアの方が悪いんだよ。いや、コアのところですかね。コアが自分とちょっとずれてるかもみたいなところ。合ってるか間違ってるかなんかないんですよ。自分の中で内的整合性って呼んでますけども、それがちゃんとつつがなく取れてるかどうかっていうのは、感覚でしかないのね。で、そのコアが合ってるか間違ってるかっていう命題の立て方自体が俺は間違ってると思ってる。合ってるも間違ってるもないんです。じゃあ地球がここの位置に、天体のバランスのここの位置に地球が存在することが合ってるか間違ってるかって疑問符を挟む人はいないでしょ。自明の理としてそういう風になっちゃってんだよ。それが合ってるか間違ってるかって問うこと自体が結構俺はナンセンスだと思ってんのね。例えば俺大好きなコメディアンで志村けんがいるんですけども、志村けんのダフンダってダフンダがダフンダっていうフレーズが合ってるか間違ってるかみんな考えないでしょ。そうですね。うん、変じゃん、質問自体がナンセンスじゃん。だって志村けんはそれがいいと思ってやっているっていう、彼の内的な神前美から放り出された内的なエネルギーの発露なんです。そのアウトプットはダフンダなわけで、それはいいでもないでもない、それでしかないのね。だけどもそれでしかないまで自分の中で割り込めている、本当にこう削り出してって削り出してってちっちゃくな点になるまで自分が詰めてるかっていう、いわゆる人事を尽くすっていう、さっきの竹地がやりきれなくなるまでやりきったかどうかっていう、自分のその時にできる全てをかけた戦いをしたかどうかっていうことでしかないと思ってる。それができてるかできてないかだけなんだと思う、基準で。なるほど、なるほど。誰が見てなくてもやれるかどうかっていうのはすごい大事で、スティーブ・ジョブズがパソコンの配線1個取り直して開けてみたときに、汚えからやり直せって言ったのってある有名な逸話であるでしょ、うん、でもエンジニアは、でもね、スティーブ、誰がこんなところ開けてみるんですって、俺が開けてみてるでしょと、うん、誰が見てなくてもここまで詰めるんだ、神は細部に宿るから、うん、これが Mac の美学、Apple の美学だったわけで、うん、誰が見てようと関係ないと、いわゆるお天道様が見てるんだっていう感覚だよね、うん、誰が見てなくてもいいと、俺しか知らなくてもいい、でも俺はここはこう詰めたいんだっていうことにどんだけ向き合えるかが、多分最終的にそれが正しいか正しくないかとか、違うとか違わないとかを超えたところで、これしかないんだに行きつけるんだと思う。それをやってないんであれば、それをやることだと思う。だから大してやりきってもいないのに、これ合ってんのかな間違ってんのかなっていう命題を立てちゃうこと自体が愚かなんですよ、本当に。なるほど。で、まさにそこって外に正解を求めてるってことなんですかね、その正解かどうかっていうのも、うん、やり方レベルの正解っていうのはあるんですよね、うんうんうん、効率のいいやり方っていうのはある、勉強法ももちろんそうだし、うんうん、マーケティングとかこういうウェブのビジネスのやり方のこっちの方がいいよっていうのはあるんだよ、それはノウハウとしてあるんだけど、これはやり方の問題じゃなくてあり方の問題なんで、あり方の問題に違うか違わないかはないんです、うん、ああ、なるほど、なるほど。ただそう、全て一周回って、もう一周回って、もう一周回って、これにしようって決めたものに間違ってるも合ってるもないでしょ。それは自分の決定でしかないし、自分がこうあるって決めたことの自己決定なんですよ。だからそれは他人がどうこう言うものじゃない。合ってるんです、絶対に。それでしかないってところに行けるわけ。まさにその原田さんが、あ、ごめんなさい。うん、あ、だから、うん。だから美しいんです。あ、研ぎ澄ましたものだから。うーん、いや、これはなんかすごいまとめてくださってる。やり方レベルの成果ある、あり方の成果はないメモ、いや本当に本当に。でもここ本当に出版で私がこう気づいたのって、今の本当流れだなって思いました。こう何回も回って結局たどり着いたことって、結構シンプルなコアだったなっていうのでした。そうでしょ、なんかそれをさ、うん、言葉でじゃあ今竹内喋ってって言われても結構難しいじゃん、なんか、あ、なんか素朴すぎて、うん、そうですね、意外にシンプル、結構言葉にならないんだよ。だからコンセプトレベルで、この本のコンセプトはこうでねからしか入れないでしょ。うん、あ、そうですね、うん、そうそう、なので、ね、コアってそういうものなのよ。なんか私のコアって何ですかって、あ、気軽に聞いてくる人いるんだけど、なんかなんか知らねえよ、なんではっきり言って、わかんねえよみたいなあるんだよ、あるんだけども、うん、安易に名前をつけれないものだったりするんだよ。あ、うん、
いや、本当そうです。うん、自分の中、あ、ありがとうございます。そうそう、そういう感じです。ありがとうございます。すごい。もう2時間になっちゃう。ありがとうございます。いつまでも聞いていたいんですけれども。はい。もう結構2時間近くなっちゃったので、ありがとうございます、原さん。いやいや、まあ、またいつでも呼んでくださいよ、たけしさん。ああ、もうめっちゃ嬉しいです。いや、もうちょうど1000人突破したその日に原さんにお願いできたっていうタイミングが、もう本当に嬉しくて、もうありがとうございます。実はですね、この1000人突破記念で、5日間私がこう、昨日までずっと毎晩、こう、講座の添削、SNS の添削っていうのをずっとやってたんですね。で、そおお。の5日間のライブを見てくださった方に、こう、いろんなプレゼントっていうのをご用意していて、すごいね、特盛りだね。やっぱこういうところもハイカロリーでいいよね、タケチ。俺そう好きなんだよ、そういう。かわいいよね、ハイカロリーな人ってかわいいんだよハイね。カロリー。え、しかもその、でさ、この頑張出っちしゃて、うもんね。いや、でもこのかわ出しいいてよくださっね。た方が、1ヶ月英語コーチング無料とか、なんかその、すごいね、トマソンさんとか。すトマごソいンね、みんな。この方も四国の方なんですけど、とか、ね、マレーシアでから日本に来て頑張ってるアマンダっていう先生とか、ひなさんとかもね、あと英検の方とか。ちょっと誰か俺にさ、英検1級もう一回取りたいからさ、サポートしてよ。なんかもうあ、勉強ちのょっことがと、わかんまさこさん、今ない。聞いてもらって、まさこさん、ぜひ、この さん、1ヶ月無料コーチングいかがですか？ いや、なんかさ、単語帳とか買ってさ、読むんだけど、全部忘れてるんだよね。すげえ難しいよね、1級の単語って。今思うけど、よくこんなの覚えたなと思うんだよ。なんか、使わねえじゃん、絶対単語レベルで言うと。いや、そうです。雅子ダさん、メ、ぜひ。すいや、ごいよね。ハルさん、英検1級取られてますよね、十何歳の時に。18の時に取ってますね。ですよね。いや、なんかよく取れたなと思うよ、自分で今見ると。なんかすげえ意味わかんない。日本語にしてもわかんねえのに。ね。いや、本当に、いや、またお願いします、ぜひ。本当、何時間でも聞いられるんですけど、まあ、それを、実はこのプレゼントするっていうのがあって、そのキーワードがこれなんですよ、はぐれものなんですよ。なんだろはぐれもの。う。おお。そうなんですよ。もう5文字でもう思いつくものがやっぱこれしかなかったっていう、原田さんがこうなって、原田さんを表すこの5文字はもうはぐれものだなっていうところで、このキーワードを入れていただいたら、皆さんこの超特盛プレゼントに応募できるので、ぜひ、原田さんもぜひ英検1級、雅子さんがやってますので。誰かなんかアドバイスしてください。とか、竹内組ね、みんな英語の先生だもんね、一応ね。あ、でもそうなんです。英語の先生だし、でも強みのコーチングとか話し方の先生とかもいらっしゃるんです。すごいね。そうなんです。で、ですね。で、最後に私からも、もう今日皆さんにプレゼントがあってですね、お。もう原田さんのこの本をプレゼントします。あ、これ、そう。いや、これも、課題図書なんですけど、でも今回、この初めてグループに入ってくださった方とか、まだ読んでないって方もいると思うので、これ、香川県から郵送します。私の手垢付きで郵送させていただきます。すごいね。で、先着5名様です。5名様です、先着。で、おお。これを受け取ってくださった方、ぜひ、2つお願いがあってですね、1つは、原田さんのこの Amazon にレビューを書いてください。っていう、ああ、トコさん行くと思う。そう、花田さんのね。で、レビューを書いてくださいってことと、あとは、このライブの、ぜひ、今から、原田さんの写真を撮らせていただきたいので、ぜひ、みんなシェアしてくださいっていうことの2つです。すごいね、もう東子さん、この短期間にこの長文を、こんな長文のさ、なんかここの帯、初めて見たよ、ね、これ、なんか俺、顔が見えなくなってもね、今、こうやって、カニカニ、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 失礼しました。失礼しました。大丈夫、大丈夫、全然大丈夫です。すごいな、これ。カニ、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 カニ。送ってください。はい。はい。そう、手垢付きで送りますので。はい。あ、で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 、そう、原田さん。で、実は、この、すごいタイミングで、原田さんの、この、これ、私が本当に人生が変わった、スーパープロデューサー養成講座の8期が、なんと今日までなんですよね、これ。ああ、なんかあんま知らないんだよね。なんか勝手に、なんか長倉さんのところの人がやってるから、あんまり分かってい。いや、ない。私、こ今日の、までなの？案内を受け取っていて、今日までになってて、今日の20、え、なんか3時59分までなんですよ。なので、で、皆さん、この
長倉さん、原田さんではございません。こっちの長倉さん、原田さんで、あの熱い、本当にあのさっき言ったコアのところを本当に見つけるってところの学びを、この漢方薬をくださる講座で、本当にやっぱそこをくださる講座で、こんだけ老舗で8期続いてる講座ってないので、今日そこ気になった方はぜひこのリンク、さっきのモリモリリンクの中に貼ってるので、ぜひどこだろう、ISP パブかな。そうです、 ISP パブの2つ目のリンクのところに、これまたあとバラバラで貼っておきますのところを見て、ぜひ見てください。なんかこの講座に関しての良さを言うと、やっぱ俺がいい意味で薄まるんですよ、うん、長倉さんがもう一人いるから。あで、長倉さんも原田もなんか結構多分ね、こう結構真逆なところあって、どっちの良さもある。うん、そのすごいイデオロギストなんで2人とも。なんでなんかその全然違う極端な考え方とか哲学みたいなものがこう共存してるって不思議な具合で、そのバランス取るのがまさにプロデュースっていうことなんだよね。自分をどう見せるかも含めてなんだけど、そういう意味で化学反応が起きてるのが、まあこの2人の講座かなと思うので、だからなんか原田徳森で行くなら、なんかソロ、長倉徳森、原田徳森で行くなら、お互いのソロ講座行った方が多分濃いんだけど、うん、なんかね、いい意味でそんなにこう、濃くないのがいい。わかります。わかります。かなとは思うよ。なんか、うん、あの、意外にね、あの、大丈夫。で、濃いのがいいんだったら、ちょっとごめん。なんかね、告知していい？一個。もちろんです。ちょっと今、じゃあ、ありがとうございます。ありがとうございます。に URL 投げるんで、なんかうまく出して、これね、実はまだ公開してないんです。動くかもわかんない。ちょっとまだ作ってない。え、何ですか？え？5年ぶりに、ね、ソロ講座やろうと思って今準備してる。そうなんですか？ちょっとさ、その URL 叩いてみて、なんか、出る？真っ赤な画面で何も書いてないのが出てくると思うんだよね。ちょっと待ってください。出ないです。ちょっと待ってください。出ない。いつですか？見える？原田さん、もしよかったら私の、ね、メッセンジャーに投げていただくことができますか？あ、全然、ちょっと待って、ね、今投げます。ね、その講座って原田さんされてましたっけ？あ、以前はもちろんあるんですよ。実はこれがね、本拠地なんですよ。ずっとやってないんで。そうなんですか？あ、それってあれですか？あのライブワーク？革命の会です。ライブワークスクールはどっちかっていうと初心者向けなんです。起業してない人向けの起業スクールで、こっちは起業をしてる人向けのフラッグシップっていう感じなんですね。あ、これだ。そう、真っ赤なやつ出てきました。あ、出た。で、これなんかウェイティングフォームになってるんで、あの、興味ある人はこれに登録しとくと情報を送るよっていう感じで、登録しておかないと情報が送られてこないんで、もしなんか興味あったら情報を送りますんで登録をしておいてください。で、いつ募集するかちょっと分かんない。登録しとくといつか来るかもしんないよって、もう本当にいい加減で。はい、なんかね、さすがです。あんまりそこに商売系ないところがいいところなんですけど、まあ分かんない。でも、やろうとは思ってるんで、7月かくらいにはなんかやるかなとか思ってるよっていう感じ。あえてなんか何も書かないでちょっとやってみようと思って、何にも書いてないし、マジで。これしか情報ないんで。そうですね、何にもないです。いや、でもね、あの、がゆえに秘密結社なんですよ、これは。本当に仲間しかいない組織があって、表に情報がほぼないでしょ、多分。これ出してないですよね。出してないですよ。で、武智もその存在すら知らなかったわけなので、こういう秘密結社があるんですよ、5年ぶりですから、やるとしたら。あの、各方面にいる、やばいやつらはここにいるっていう感じです。登録、私もします。お願いします。何にもないよ。だから登録しても何にも送られてこないから。それ登録できたかどうかも分かんない感じですか？あ、でも一応自動返信も書いといたけど、なんかそれが動いてるかもちょっとテストしてないんで、よく分かんない、これ。あの、変なの来ても許して、あの、誰にもまだ見せてないから、ちょっと思いつきでみんなに見せてみようと思って。秘密結社だから、これ。いや、嬉しい。ありがとうございます。皆さん、秘密結社に登録しましょう。もうやばいでしょ、なんかこの、なんかやばいでしょ、変な目ん玉みたいなのが。日の丸みたいなのがあってさ、梅干し弁当みたいな画面がしか出てこないんです。あ、人返事届いてますって来てますよ、おちさんから。あ、本当？なんか情報そのうち送るからよろしくみたいな感じで。あ、来てます。
本当によかった。みんなを使ってテストをしてるっていうね。ライブで。ちゃんと動いてるのかなと思うんですけど、よかった。なるほど。はい、まあ、じゃあこれを近々やりますんで、はい。楽しい。原田さんの濃いのが良ければ、この赤いので、秘密結社で、はい、じゃあ中和されたのが良ければ、はい、あのプロデューサー養成講座にぜひ。そうですね。なんか、プロデューサー養成講座はゴム付きで、こっちは中出しって感じだと思います。あ、わかりやすい。わかりやすい。なるほどです。はい、うん、ちょうど本当今日のあと55分後に締め切りみたいな、皆さんチェックしてみてください。いやいや、まあ本当に興味があればいいですからね。あの別にそんなに、うん、あの無理にとは言わないので、竹内さんのなんかやってるやつもあると思うし、いろいろ選択肢はあると思うから。いやいやいや、うん、ありがとうございます。ぜひこのはぐれもののキーワープレゼントも受け取ってください。で、さっきの特盛 URL に書いたんですが、原田さんの Facebook グループもありますよね。と Facebook。ああ、そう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 、ぜひ入ってほしいんですよ、うん。なんか、まだ何もやってないんだけど。でも、たまにライブされてますよね。たまに、そうだね、うん。まだ本格稼働してなくて、うんうんうん、自分の中でいろいろこう、リブートする順番があるんですよ。うん、なんか。うんうん、だから映画のやつとかも伏せてていきなり来たんだけど、なんかね、やり始めるといきなりやるんで、Facebook グループもちゃんと動いてないんだけど、一応準備だけしてるので、プレの段階でよければ、皆さんぜひ入っておいてください。うん、原田翔太のライブワークトライブっていうやつかな。ライブ、そうだね。うん、ライブワークトライブ、はい。そうだね。原田翔太のライブワークトライブっていうのがあるんで。と、うん、個人のフェイス。URL、投げとくか。うん、あ、ありがとうございます。ちょっと、わかり、あ、ありがとうございます。ここのグループだったりして、そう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 。ここがライブアップでございます。で、私個人的にすごい好きなのがやっぱこれですよね。もう大超人気インスタの Q&A。 おお、なんだ、ああ、インスタグラム、俺のインスタの、あ、でもフェイスブックの方でも見れるんですけど、インスタでこうたまにストーリーズで質問をね、どうぞって言ってみんなが質問するっていうのを、これ見るだけで本当勉強になるの。皆さん、ここアーカイブ残してくださってるので。あれ、有料級だと思いますよ。いや、これ本当に有料級です。ちょっと見えるかな、うん。あ、ちょっと待ってください。これ一旦切れます。うん、はい。あ、私になっちゃった。ちょっと待ってください。こういうのがあって、ここに QA って書いてあるんだけど、これ全部過去のアーカイブなんですよ。うん、で、あれ開くと、こういうふうにガーって、すごい分量で文字を書いてる QA があって、今これボリューム5ぐらいまであって、1個あたり100個入れてるんで、500問、1問1答みたいなのがあります。っていうのをリアルタイムでストーリーズで配信してるんで、まあ、これが割と人気だよって感じです。ありがとうございます。そう、それ、ほんと見るだけで、私もすごいもうめっちゃ見てます、それ。あ、本当、ありがとう。意外に見てくれてるんですね、なんか。いや、もう本当勉強になるので、皆さんそれ見てください。もう一回、ありがとうございます。はい、これは何だ、あ、これ、あれですね。プロデューサー養成講座ですね。ありがとうございます。だからまあ、ね、いつね、Q&A の Q が来なくなるか心配でね、Q が来なかったらもうお役ごめんだと思ってやめようと思ってるんですけど。いやいや、もう今でも溜まってるじゃないですか、今も。めちゃ溜まってる。うん、そう、楽しみにしてます。ありがたいことに。みんなが、もう気軽に投げて、本当に、くだらないことでもいいから絡んでくださいって感じです、あれに関して言うと。ぜひ原田さんのインスタフォローして Q&A を楽しみに待ちましょう。いや、でも竹内さんね、すごい良かった。なんか準備段階から丁寧にやってくれたし、すごい情熱的だったし、ね、三味線にいきなり触れてきたのがなかなか渋くて、個人的には楽しかったよ、その話。そう、あれ実は音楽でもやってたので、すごい興味ありました。そうなの、音楽やってたんだ。はい、吹奏楽部だったりピアノやってたりとかして、うん、そうなんです。そうだったんですね。はい、うん。もうめちゃくちゃ、もう 2時間超えで、もうありがとうございます、原田さん、本当に。いえいえ、あと3時間ぐらいは全然やるんで。本当ですか。じゃあまた別にぜひ。ありがとうございます。急に、あ、原田さん、インスタもありがとうございます。皆さんも本当に。あ、スパークありがとう。いい、うん、いいやつだよね、スパークも本当に。うん、でもスパークさんが原田さんのこの Q&A を、Facebook で投げてた投稿もめっちゃ好きでした。なんかさ、スパークは愛の核爆弾みたいな感じだし、竹内は愛の重戦車って感じだよね。なんかちょっとタイプ違うけど、愛の爆弾を持ってんだけど、スパークはさ、もうなんかヒュードカーンって感じじゃないか。
竹内はなんか、なんか愛の戦車みたいな感じで、ガガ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 って。愚直に行く強さ。はい。めちゃくちゃ、本当にもう本当、濃い2時間ありがとうございました。はい。はい、こちらこそありがとうございます。はい。もうぜひまたよろしくお願いします。はい。先生に好きなだけです。うんうん。楽しかったです。ああ、ありがとうございます。ゆうこさん。うん、ありがとうございます。ああ、そうだね。香川だもんね。うん、あの香川、うん。さんちゃんはね、あの、不二家のペコちゃんってあるでしょ？はい。あれ書いてる人、この人ですよ。えぇ、ー、不二家のペコちゃん、あれね、何代目かいるんだけど、何代目かは、この三川の作品なの。彼女が本当に書いてたの、全部。そうなんです。結構スーパーイラストレート。今はね、なんか、ちょっと詳しく知らないんだけど、今はなんか美術の先生みたいなことやってるみたいなんだけど、みんながお世話になったペコちゃん書いてた人、この人です。ありがとうございます。うん、もう長い付き合いで、10年ぐらいから、大人の大学ぐらいからってと思うんで、はい。本当、原田さんの周り、あと、原田さんのきっかけに、ね、グループ入って見てくださって、メッセージもやり取りさせていただいたんですけど、ありがとうございます。ああ、ええ、もう変な人だらけです。はい。もう異世界と握手されてる方ばっかり。あのいやそれこそなんかね、竹内とかなんかさ、本書くとき図版とかイラストで入れるんだったら、そういうのに頼んで書いてもらってもいいと思うし。あ、確かに。やっと著者が生まれそうだからね。うんうん、ありがとうございます。これから頑張ります。うん、勉強して、本当にありがとうございます。皆さん、ね。はい。ね、皆さん、コメントも止まらないです。いただいて、うん、ありがとうございます。お様を。うん、ありがとうございます。原田さん、いろいろ原田さんの登録してください。またまとめて貼っときます。はい。でもすごいね、コメント今見たら、なんかもう600件近く来てて、すごい。みんなありがとうね、しに来てくれて。うん、ありがとうございました。原田さん、ありがとうございました。本当に。なんかこんな感じだったけど、竹内さん、なんか大丈夫でした？なんか役目を果たせたんでしょうか？いや、もう全く分からないです。もちろんでございます。なんか卑猥なことしか言わねえし、仲出しとか言い始めちゃったし、もう画面切ろうかなと思いながら多分やってたと思うんだけど、あの機会をありがとうございます。いやいや、もうそういう話を楽しみにしてました。はい、うん、あれ、またぜひ、うん、またぜひよろしくお願いします。原田さん、こちらこそいつでも、はい、はい、役目果たしすぎ。はい、ではでは、もう終わらないんで、もうここでやめますか。配信終了してて、もうずっと話してて、うん、本当に、はい、ありがとうございました。コアな話ね、ぜひかん、ね、皆さん、もうまたアーカイブで見直してみてください。はい。はい、ね、今回はね、竹内さんと2人でお届けできて、割と多分初めてだよね、こう、公の場でこういうふうに絡むっていうのはね。いや、本当、初めてです。うん。そうだよね。うん。なんか多分、竹内さんからしても、こう、ココイチ的に臨んだんだと思うんだよね。なんか、一個の、こう、一年間のストーリーのこうね、帰結だと思うのよ。千人の、ね、あのグループ参加者がいて、本も決まって、なんかその一年前に出会った原田って人と、こうやってね、なんか締めくくり的にトークをやるみたいなのが、なんかこう、すごい中間ゴール的な感じであったんだろうなと思ってて、なんかそれをやれて、原田としても光栄でした。いや、この一週間本当寝れなかったです、本当に。まあ本当に。でもワクワク、全然不安とか緊張はなくて、ワクワクとでもなんかしっかり準備したいっていうのは本当にあって、うん、うん、本当にありがとうございました。でも本当聞きに来てくださってる皆さんも本当にもうありがとうございます。もちろん原田さんも本当にありがとうございました、ね、ありがとうございます。はい、では、はい、ではでは、ありがとうございます。皆さん今日も興奮して寝れないかもですけど、あ、そ、最後、あ、ただ写真だけいいですか。最後、皆さんスクショタイム、ぜひ写真を撮ってください。で、この写真をぜひあのシェアしてください。この本を受け取った方もそうじゃない方も。では、行きます。はい、皆さん、スクショよろしくお願いします。あ、行けたかな？はい、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。スクショよろしくお願いします。OK かな？大丈夫かな？はい、お願い、送ってください。ありがとうございました。原田さん、本当に遅くまでありがとうございました。とんでもない。竹内さんもありがとうございました。聞いてくださった皆さんも。ありがとうございます。はい、バイバイ。ではでは失礼します。